はい、皆さんこんにちは。レクセン理工士の赤木です。それでは、令和2年司法試験の分析会民事系ですね、その3科目の、解説といいますか、私が初見だったらどう考えたかというね、そこの話を中心に、今日の3時間ですね、お話していきたいなというふうに思っております。まあ、一応各、科目1時間ずつというね、そういう半分になりますけれども、まあ、初見で私だったらどういうふうなところまで考えたかとか、あるいは一応の水準はこのあたり、だから良好はこのあたりというね、そのあたりもちょっとお話をしていきつつ、まあ、今後ですね、どういうふうなところを着目しながら勉強したらいいかというところの参考になればいいかなというふうに思っております。まあ、いつものね、例年の、まあ、一応、解説講義といいますかね、分析会聞いていただいている方にはね、おなじみかもしれませんけども、まあ、私の民事系のね、考え方でのまずは基本的に原告の主張、そこから考えていくというね、原告のまず訴訟物を想定しながら、その次にね、請求原因揃っているかどうかを考えていくと。で、まあ、次被告の反論ね、考える際には否認か抗弁かと、まあ、そういった順番で考えていくと。まあ、いわゆる法律要件分類説ですね、これをベースにした考え方というのが民事系のおすすめの考え方でして、まあ、今回の、民事系の問題についても、概ねですね。概ねです。ね、全問そういけるというふうには限りませんけれども、まあ、大体そういった思考でね、なんとか対応できるところかなと。間違ってもね、変な論点を追いかけるとかね、そういうのじゃなくって、まあ、とりあえず問いに正面から答える。で、その中で原告の主張、被告の反論を網羅するというね、その意識をちょっと持っていただけるとね、それなりの答案が出来上がるかなとは思います。はい、早速ちょっと民法からね、見ていこうかなと思いますが、民法の問題第1問ですかね、ちょっといきなり改正からドーンと入ったっていうね、そういう感じで、まあ、ちょっとイレギュラーって言いますか、皆さんからとってはちょっとね、面食らったという方もいらっしゃるかもしれませんが、まあ、改正の内容としては比較的オーソドックスなね、ところから聞かれているというところでありますので、まあ、今回のところは、まあ、いかに改正法習得できたかでね、問いの1というのは、まあ、大きくね、変わってくるかなとは思います。まあ、なんか特有の論点に聞かれているではなくって、条文操作が的確にできたかどうかというね、これが非常に大事な問題が問いの1かなという感じがします。まあ、ちょっとね、問題検討していきましょう。はい、第1問、配点が40、25、35ということで、後ろの35点が結構重たいです。ですので、時間をちょっと、気をつけながらやっていかなきゃいけないかなと。問いの2なんかでね、時間を費やしすぎないように、問いの3で35点分、しっかりと残しながらね、時間の分析、時間の配分ですね、これを気をつけてもらえたらと思います。はい、早速第1問、問いの1を見ますと、B が建物に住み続けることを前提に、5の防音性能の不備、これを理由として C への支払額を少なくしたいというふうに考えてますというところで、まあ、これでなんとなくこうね、問題としては買い主なんだけれども、その支払う代金ですね、これを減らしたいという、そういうまあ一応考え方のようですね。いいですかね、買い主なんだけれども住み続けるということだから契約は解除しない、これを前提に進むね、なんとか支払いを減らす方法というのを考えてくれと。まあ、こういう問いかなというふうに読めます。で、その後、1に基づく B の主張として考えられるものを複数挙げで認められるかどうかを検討しなさい。ということで、まあ、少なくとも今回2つはね、出てくるところですので、2つのまあ主張ですね、これをまずは捉えた上で、で、その上でそれぞれ条文の要件等の検討に入る。まあ、そういったスタイルでね、問いのうちはなんとかできるかなという感じでしょう。はい、40点ありますので、それなりにボリュームをね、ちゃんと取ってもらわないといけないかなという内容ではあります。はい、先に問いの確認します。ましょうか。問いの2、今度は8から12を前提に括弧1にということで、25点をさらに2つに割っているということですので、一個一個の配分というのはちっちゃくていいよということですよね。そんなに大転換しなくていいと、こういうことで、問いの2括弧1は12の発言、下線部 A の B の発言正当かどうかで、 A と C それぞれについて検討しなさいということで、まあ、発言の正当性と書いてますね。まあ、正当かどうかいうのは一応民法の問題ですので、民法の条文判例等に照らしてどうかというね、そういう視点で、まあ、民法の条文判例にとりあえずもう、辿っていかなきゃ仕方がないなというふうに思ってください。はい、ただ一応 A と C 分けなさいというね、これヒントになってますんで、とりあえず2つ答えるというね、発言が正当かどうか、 A の部分はどう、 C の部分はどうというね、そこが求められます。はい、問いの2の括弧の2、今度は E と U についてBD が地域権設定契約の性質をどう捉え、それを踏まえて2の債権債務関係どう分析し、で、解除の制度趣旨どんな理解基礎としているかをそれぞれ発言したことに明らかにした上で、 D が契約に解除できるかどうかを検討しなさいと。この時点で問いの2の括弧の2はゲというね、地域権設定契約なんじゃそれということで、ほとんどの方は一瞬ちょっとこうパニクるね、感じの問題テーマかなという感じです。ただまあヒントがすごく多いのでね、この問いの2の括弧の2なんですけれども、問題見た時点で意とう2つあるんですよね。で、意とうについて B と D がどう考えということで、ちょっと問いの2括弧の2だけね、この問題見てこう捉えられたかどうかです。B と D が地域権設定契約の性質をそれぞれどう捉え、で、かつそれを踏まえて2の債権債務関係をどう捉え、かつ解除の制度趣旨についてどう捉えと、で、
その上でデーが解除できるかどうかを検討しなさいということで、はい、表にすると6個の部分を埋めた上でかつ解除できるかというのを答えたらいいということなんで、まあ、この問題見てね、一個一個そんなに大転換しなくていいと、とにかくまあ表を埋める論述ですね、何らかのまあ理由と結論出せたらもうそれで御の字というふうに思ってね、で25点2つ合わせて25点なわけですから、そんなに大転換しなくてもいいと、もうここは高得点狙わないことです。いいですかね。初めて見る問題でこんな地域圏設定契約で、と、ね、そうなってる方がほとんどの中で、じゃあどうしたらいいと、正面から答えたらいいんですね。とりあえず問題文に素直に入っていって、でそれで分析していくしかないと、何らかの理由が思いついたらラッキーぐらいに思ってね、とにかく表を埋めろというふうに思って分析できるといいかなと思います。またこの表はね、後ほど埋めていくという感じにしたいと思いますんで、まあ、今回の発言 B と D が地域圏についてどう、2についてどう、解除についてどうというところをちゃんと自分で答えた上で、あとは自分の結論を出してくださいと、まあ、そういうね問題になります。はい、続いて問いの3、先に見ますと13から21前提に、契約3に基づく B の G に対する所有権移転登記登記が認められるか、で F が E の配偶者であることを踏まえつつ論じなさいというね、こんな問いで、まあ、G まで出てきているので7人います。7人いますんで、人間関係図の把握というのはこれ正確にやらないといけないなというふうな、まずは気づきたいというのと、契約に基づく請求ということになりますので、まあ、B は契約に基づく債権的な請求ですね、これを所有権移転登記するわけですので、まあ、なんとなく売買に基づくだろうというふうに思ってくださいね。おそらく売買だろうというふうにはまあ予測できるわけですけれども、まあ、所有権移転登記請求のまず要件揃っているかどうか、で次被告の反論ね、その際に配偶者であることを踏まえてというね、まあ、どっちの原告の主張か被告の反論かどっちかに出てくるかわからないですけれども、配偶者であることを踏まえてということで、ちょっと相続法絡むかな、親族法絡むかなっていうね、そういう部分の問題になりそうな感じはするところでありますが、結果的には、まあ、相続法は、ね、入らなくて済んだというね、そういう感じの、あ、ちょっと入るか、相続はちょっと入りますけれども、まあ、親族相続少し触れながら、ね、論文を書いていくと、まあ、こんな内容の問題と見えます。はい、そういうことで、まあ、とりあえずこれ問いの3が35点あるんで、そこに配分余力を残してくださいね。問いの2もう見た時点で、あ、これはもう少し軽く書いて終わりで、問いの3に余力残そうというふうにしとかないとね、この問題取れるところで取りこぼすということになるので、1と3これしっかりとまず取ろうというふうに問題見てね、考えてください。その上で2はそれなりにというふうにね、とりあえず戦略を組むというふうにできるといいかなと思います。はい、でなおかつ問いの1が短い1から6という事実の中で40点あるので、ここにちょっと時間かけてもいいかなというね、そういうふうにまあ前さばきできるといいかなと思います。はい、さあ1番の問いに関する私の所見の分析ですね、これを皆さんにちょっと紹介していこうかなと思いますが、はい、まずは1番の事実関係ですね、これを踏まえていきます。 A と B との間で土地建物の売買契約、これが令和2年の5月20日ということで、まあ、改正法適用を前提にせよというね、こういう問題ですね。令和2年の4月1日からのね、改正法適用ということになりまして、まあ、今回は改正法適用でのまあ問題だということになります。でその上で、はい、この契約ですけれども、チェロを演奏する予定で、防音性能、優れた防音制度が合意の内容と、はい、そういう合意もあったということで、契約上予定した性質として優れた防音性能ということなんでしょうね。いいですかね。契約内容として優れた防音性能というね、そういったところで、まあなんとなくこの後来るのはきっとこの防音性能なかったんじゃないかなというふうなことで、あ、そうするといわゆる契約不適合の責任追及の話になるかもなというのが、この時点でもうフラグとして成り立ってくるというね、そんな感じになります。はい、一応その後いきますが、2番、契約時に1000万済みです。で残り5000、これが、引き渡しの1ヶ月後というふうにされたというね、そんなところではありますけれども、はい、その上でこの5000万の債権ですね、これが A から C に債権譲渡されたと。債権譲渡は漢字の画数が多いので、まあ、466という条文番号で示しておきましょうかね。債権譲渡されたよと。この5000万部分ね。これが債権譲渡されたよということで、まあ、A から C にこの債権が譲渡されたというのがこの3番のところでわかります。で、その譲渡通知の到達日ですね。これが7月30日というふうに書いてますので、はい、対抗要件具備時は7月30日と。いうところもね、一応メモとしては入れておきます。対抗要件具備時ですね、4672項です。
いいですかね、第三者代行要件の、まあ、グビジといいますかね、これは、確定日付の日ということで到達日7月30日というところも一応メモは入れておきます。はい、その後9月の25日に引き渡しと。でその際、チェロの練習してたところうるさいと言われて、でトラブルあったことも言われたということで、やっぱり防音性能なかったんじゃないかというね、そんなところで、まあ、5番ですね、10月10日に判明したと。はい、10月10日判明です。でそこで、見積書を提示して費用を負担するか、それか工事手配して、手配するかを選択して履行するよう求めたが応答はないということで、はい、この6番についてはいわゆる追加請求ですね、5621項と追加請求がなされたと。なんだけども応答なしと。はい、ここまで情報としては分かります。いいでしょうか。はい、そうなると、まあ、B の反論としては、追加してくれないんだったら代金減額してねというのがまず1個少なくとも出てくるよね。563条の代金減額請求というのがまずは考えうるというところになりますし、さらには今回、改装工事費用がかかるということですので、その工事費用に関わる損害賠償請求権ですかね、それとの相殺というのもまあ考えれるかなと。いうところになりましてね。はい、一応今回の、まあ、主張としては少なくとも2つですよね。B の主張563という代金減額請求の主張と、それから損害賠償請求権、これを妨げないという564条も一応私は入れることにしますけれども、これとの相殺505、これをまずは言いたいこととしては考えるということになります。ただ今回これだけではちょっと足りなくってね、何が足りないかというと、代金債権が C に譲渡されている債権譲渡事案ですので、債権譲渡事案ではこの債務者の反論というのはちゃんと反論の根拠条文とともに示さなきゃいけません。代金減額請求であれば468の1個、総債に関していけば469ですね、債権譲渡と相殺という条文がありますので、この条文を示しつつ、あとは条文の当てはめをしていこうという、こういうね、お話になってくるかなと思ってください。はい、とりあえずは一応 B の反論ですけれども、代金減額請求と損害賠償請求権をまずは中身として思いつきたいんだけども、これ言うだけでは足りないんでね、債権譲渡事案ですので、債務者の債権譲渡における反論根拠として、468、469、ここは絶対にね、落としちゃいけないかなというふうに思われます。はい、ちょっとここの条文の中で、今、丸をしたところですね。この4つのうちどれか落としていると一応の水準は苦しくなるかなという感じがします。この4つは絶対触れないと少しね、ちょっとかなりいきなり厳しくなるね、そういう予感がしてくるところであります。債権譲渡における反論だから468や469を使う、これはまず前提ね。でその上でその中身として代金減額請求とか、あるいは損害賠償請求権を自動債権とする総裁というところをちゃんと書かないところは苦しいぞというふうに思ってください。あとはその中で要件検討しましょう。はい、まずは563ということで、代金減額請求ですけれども、代金減額請求の性質、これは一応補充性と言われてますよね。追加請求ができないときの、まあ、一応代金減額請求というね、これ563の1個でして、まあ、追加催告しで、期間内に追加がないときに不適合の限度に応じて代金減額を請求できるということですので、はい、追加請求を経てることが大前提です。ですので、この5631項の要件の中で、追加請求経ていることで、相当期間経っていることというのをちゃんと示さなきゃいけませんね。で、今回であれば、契約不適合ということで、ここは、まあ、従来の貸し担保責任の貸しのお話ではありますけれども、不適合でどうだったかというと、まずは少なくとも契約上予定した性質を書くことですね。これをちゃんと示した方がいいですね。契約上予定した性質を書くということが契約不適合であると。品質に関するね、今回品質種類に関する契約不適合ですけれども、契約不適合の意味として契約上予定した性質を書くで、はい、予定した性質書くで、予定した性質としては何ですかというと、ここはですね、優れた防音性能、これが予定した性質なのにそれが欠けているということでね、このまずは契約不適合があると、種類品質に関する不適合ね、種類品質に関する不適合があると、こういうふうにまずは示してください。で、その上で10月10日に判明してから5番の事実ですね、6番か、
費用を負担するか手配して履行を選択す、履行す、じゃあ自ら手配するかを選択して履行せよというふうに言ったということで、このうちの後半示したらいいですかね、562の1個でいくと、まあ一応収保ですかね、収保を請求したということになりますんで、まあ収保を請求したにもかかわらず10月10日に判明してから今現状では10月30日ですので、10月30日になっても応答がないということですので、相当期間が経過していると。したがって563以降の代金減額請求が可能となると。はい、そこまではまずは示しておくと。ただこの代金減額請求権はいつ発生したかというと、今回対抗要件組の7月30日よりも後に判明した事実ですので、468以降の要件検討もついでにしなきゃいけないですね。468以降でいくと、はい、債権譲渡における債務者の反論、はい、468の1項、対抗要件具備時までに生じた事由じゃないといけないんでね。対抗要件具備時は今回7月30日ですから、そこまでに生じた事由と言えるかどうかということで、ここで、まあ、ちょっと有名な解釈論ですね。事由に関する解釈です。この事由というのは公弁権そのもののみならず、公弁発生の基礎も含むと。で、これは総務契約であるならば、公弁発生の基礎がもうすでにあったということで、鍵括弧事由を満たすという形の解釈をしないと、ここは満たせないということになりまして、これも示さなきゃいけないと。はい。ということで、これらの条文操作を適切にするというのと、具体的事実を示すというのと、定義を書いたりとか当てはめをする、これらをやっていったら良好にどんどん近づくだろうと、こう思ってください。条文の特定で絶対間違えたらダメですね。で、その上でちゃんと条文に的確に当てはめするというところがね、ポイントになってくるかとは思います。はい、これがまずは損害、ごめんなさい、代金減額請求に関する、ね、お話になってきます。次、損害賠償請求権。はい、損害賠償請求権によるまず相殺というね、ことで、まずは損害賠償請求権自体が発生しているかどうかというところでいくと、415条ですよね。415条。契約不適合の時には損害賠償妨げないということで、まあ、ここは有名な、改正法ポイントでしてね、従来の法定責任説を契約責任説に変えたんだというね、そういうまあ条文の一つでして、415。はい、本旨に従った履行しない時、これに当たると。こうするんですね。契約で予定した性質を欠くということであるならば、まあ本旨に従った履行をしないということになるし、かつ今回は追加請求したのにその追加しないときということでもあるので、本旨に従った履行がないと二重の意味で言えるのね。今回の場合については、予定した性質を欠くし、かつ追加もされてないということで、本旨に従った履行をしない、これに当たると。で、これによって生じた損害の賠償を請求できるということで、まあ、損害今回未定ですので、まあ、工事費用相当額ですかね、これが損害ということでカウントできるかなと思います。ただし書きも一応入れておきましょう。債務の不履行が、帰責できない場合ですね、いわゆる免責事由があるときにはこの限りでないということで、まあ、今回この免責事由が A にあるかっちゅうと、これはちょっとさすがにきついと思います。契約上だって優れた防音性能という歌っておきながらですよ、それを十分に調査しなかったんだろうということになりますしね、あるいは分かってて告げなかったというふうな可能性もあるので、まあ、どっちにしたってこれは故意過失少なくともあるかなという感じがします。まあ、ここのところの解釈ね、学者さんの解釈とからね、判例、というか法務省のね、見方とちょっと違うところがね、改正法にはちょっとあるところではありますけれども、まあ、少なくとも今回は売り主において防音性能を書くことについて気づくチャンスはいくらでもありながらも、それを怠っていたということなんで、これは免責不可だというふうに言っていただいていいんじゃないかなというふうに思います。はい、その上で今回、相殺するということでありまして、はい、ここの損害賠償請求権なんですが、実はちょっと隠れた条文が一つありまして、代金請求権との同時移行の公弁権がついているというふうに言われます。これ533条ですね。533条をちょっと一読していただくといいかなと思うんですけれども、もう同時についちゃうんです、これね。533条で、総務契約の当事者の一方は、相手方がその債務の履行、債務の履行に代わる損害賠償債務の履行を含む、を提供するまでは、自己の債務の履行を拒むことができると書いてましてね。要は、代金請求に対して、追加請求との同時履行とか、あるいは追加に代わる損害賠償とかね、そのあたりとの同時履行ができちゃうというね、こういうことになります。はい、まあ、追加に代わる損害賠償ということで、今回2項の415ですかね、415の1項だけでなくて、2項の3項かな、今回とね、2項の3項も入れて、追加に代わる損害賠償ですね、これとの同時履行の公弁権が付着していると。で、同時履行の公弁権を付着しとった場合に、これ相殺できるかどうかって一つの解釈ですよね。
いいですかね、自動債権に抗弁権ついているということになりますので、それでも相殺できるのかというところはちょっとクリアしなきゃいけませんが、まあ、これ双方の債務に同時履行の抗弁権ついているという状態でね、でなおかつこの不適合理由とする損害賠償は実質代金減額の機能を営んでいるということで、従来から抗弁権についてても相殺できるというふうに考えられてますので、そういう意味でここは障害にならないと、はい、これはまあ加点自由だと思います。相殺するときに自動債権に抗弁権がついているよというところでね、でこの抗弁権が相殺の障害にはならないというところをね、指摘できるといいのかなというふうに思います。はい、その上でさらに今回債権譲渡と相殺だから469、これを示さなきゃいけなくってね、次469、これ改正によってちょっと生じた新しい悩みをもたらしてくる問題の条文という感じです。はい、469、はい、まずは469の1項が原則条文でして、対抗要件具備事よりも前に取得した譲渡に対する債権による相殺をもっていずれ権利に対抗できるということで、469(1)項、これが原則です。今回7月30が対抗要件具備事ですから、それより前に取得したであれば問答無用でいけるんですが、はい、今回469ですが1項の相殺は無理です。対抗要件具備後の損害賠償請求権ですからね。今回不適合による損害生じたのいつというと、不適合が分かって工事費用の見積もりして、それでようやく損害の額が分かるわけですね。具体的な損害額というのは実際に工事をした、でそれで損害が出たという時になってくると思いますので、少なくとも対抗要件具備後の反対債権取得ですので4691項ではいけません。じゃあ4692項の拡張条文使えるかどうかですけども、4692項、債務者が対抗要件具備事よりも後に取得した債権であっても、その債権が次に掲げるものであるときは前項と同様とするという、書いてあります。でそのうち1号、対抗要件具備事より前の原因に基づいて生じた債権から2号、前後に掲げるもののほか、いずれ受け人の取得した債権の発生原因である契約に基づいて生じた債権ということで、これはちょっと改正法の知識を持っている方は的確に2号だと当てはめできるはずです。契約上の代金請求権と不適合理由とする損害賠償請求権が2項2号の典型例として一度、ね、いろんな教科書等で説明されてまして、これまさに典型的な条文です。469の2項2号、ここで相殺できると、こういうふうに、ね、言っていただいたらいいかなと思います。はい、ということで、まあ、これらの主張をすることが考えられる、はい、これらがまあ初見でできたらいいなという、ね、感じではありますけど、これは多分条文知ってたらいける話ですね。条文知ってることがまずは大事なところだし、あとは条文のあとは解釈ですね、必要な解釈をした上で適用していくというところを、ね、しっかりとやっていただいたら、まあ、良好は固いと思います、ね、いかにこれ改正法ちゃんと勉強したかっちゅうね、そこがまあ聞かれちゃったような問題ということで、もういきなり1年目から改正法正面からドーンと聞かれましたんで、来年の出題以降ですね、ちょっと改正法に関するちょっとした応用問題もね、聞かれてくる可能性が出てくるかなということで、ちょっとここは改正法に関する学習が手薄だなというね、方はもう一度学習をし直す、論文対策のところだけでもいいのでね、改正法のしっかりとしたこう対応というのをね、していかないといけないかなというふうに思います。はい、ということで問いの1、まあ取れる人には必ず取れただろうというね、そんな問題ですけれども、まあおそらく多くの受験生の中でミスがあるとしたら、この4つの条文ですね、今丸をしているこの4つの条文、この中のどれかをまずは書き落としているというね、これは結構ね、痛いミスになりうるというね、そういう感じでしょう。でこれらが正しかったとして、その次にプラスアルファとして解釈が正しくできているかどうかと、この辺で加点がどんどん決まってくるかなという感じですね。最後469のところはやや応用的ではありますけれども、応用的というか、まあ、改正法ドロン点というね、そんな感じですけども、2項2号を的確に示すということによって、まあ、469の総裁の抗弁というのを完成させ、ここが、ね、できたら OK かなというふうに思います。はい、一応主張をまず選択するというね、そこはまずはできただろうと思いますが、それが債権譲渡が絡んでるんでね、468、469を絶対落とすなよというね、そこがまあ合否の分かれ道に多分なりうるね、今回のポイントかなというふうに思われます。はい、ということで問いの1に関するまあ初見でのまあ検討等ですね、そこまでにしておきたいと思います。はい、ここはもうね、ある程度の方は手応えがもしかしたらあったかなというね、人もいるかもしれませんが、まあ条文どこまで正確にね、拾うことができてたかなというのをちょうど振り返ってもらえるとね、いいかなと思います。再現答案とかね、作ってる方もいらっしゃるとは思いますけれども、その再現答案の中で、うわ、条文
あまり拾えてないなという方はね、ここはちょっとこうね、もし来年受けるとしたらやっぱ改正法はしっかりとということになるし、まあ合格してればしてたでね、改正法に関するまあ学習はどっちみち必要でありますんで、まあ改正法に関する学習ね、条文式がちょっと足りてないなと思った方は、まあこれは合否どっちにもかかわらずしっかりとやっぱりやっといた方がいいかなというね、そういうところかとは思います。はい、さあ2番目いきましょうか。はい、2番目ですけれども、はい、地域圏来るのかというね、そういう問題でして、ね、ちょっとだけもう気がめいる、ね、感じの問題検討ではありますけれども、はい、ちょっとずつ2番に関する事実を分解していきましょう。はい、2番、今度は公土地、これが祖父県内にあって、で公土地はかつて林地である平地と一体の D が所有したけども分割されて袋地になり D から A に売却されていたというふうになってましてね、ちょっとどういう状況だというのが分かりにくいかもしれませんが、実は別紙図面というのがあってね、そこでまあ分かるというところですよね。はい、もともとは平土地と一体となってたということで、平と公、まあもともとは公だったんですね。で両方ともDが所有していたと、一筆の土地でね、A だったんですけれども、途中で分割されて、こっちは D から A に譲渡されて、で袋地になっちゃったっていうね、そんな感じになっています。はい、こういうことですね。ということで、まあ、ここ袋地下異名地通行権卓越でしか検討しないような、そんな条文ももしかしてっていうね、そういう感じで、ここはちょっと210条以下見なきゃしゃあないなというふうに割り切ってください。分かんないときは条文で決着つくんでね、なので異業地通行権これ来るんだろうというふうに思ってください。袋地ですからね、袋地もうこれ異業地通行権の大ヒントの条文です、大ヒントの用語ですので、あ、これは袋地いうことで異業地通行権いうのが関係するだろうなと。でチラチラともうこの段階で210条以下見ていくと、はい、命通行権では3条4条ぐらいしかありませんのでね、はい、とりあえず囲んでいる土地の通行することができるというのが210で、211で最も損害の少ない方法ですね、これ選べよで、それから賞金払う必要もあるよ212で213で、分割によって行動に生じない通じない土地が生じたときにはうんぬんということで、今回213これ使いますよね。分割によって袋地が生じたときにはその土地の所有者は行動に至るためにその分割者の所有地のみを通行することができるということで、ここで、あ、2131個を使えばいいんだなというのをね、少しちょっと気づけるといいですね。条文としては210以下、まあ、多分論文でも絶対に今まで検討したこともない人が多い条文だし、担当の時にも読み飛ばしていてなんかこんなんあったなみたいなね、そうなってしまうことの多い条文ではあるかとは思うんですけれども、はい、今回213じゃなくて2項かな、土地の所有者が一部譲渡したやから、これですね、分割によってというか譲渡したから213、2項こちらでいいですかね。213、2項で公の土地の所有者は平の土地の所有地を通行することが可能であるというところがね、基礎付けられるのかなとは思います。はい、その後9番、事実関係見ていきますと、A 土地購入した B、 ちゃう、 A から購入したやから、さらにこれが B に所有権移転がされたと、こういうことですね。一応A のところで公土地には異業地通行権が発生したんですけども、その公地の所有権が移転して B に移ったということで、さあその異業地通行権どうなるんだろうと、所有地の所有権とともに異業地通行権も移るのかどうなのかということですけど、まあ袋地についた特殊な権利としては不随性、随伴性、不従性、随伴性かな、随伴性があるというふうに思っていただいていいんじゃないかなというふうに思います。はい、その後、ざっと、見ていきますけれども、車、ごめんなさい、 A、B がどう考えたかというと、 A 部分と B 部分ですかね、ありましてということで、まあ図見たら書いてますね、 A 部分と B 部分があってで合わせて C というふうに言っていくんだけども、この1メーターの部分のみを通行していたと、はい、もともと通行、こういうのちゃんと図に書き込んでいってください。もともと通行していたと。でその後自家用車の購入で、そのために、D との間で B 部分も合わせて契約したと、はい、A と D との間ですかね、ちゃう、 B と D です、 BD 間で地域圏の設定とこうしたということになっています。
通行地益権、はい、これを公都市のために設定する。で、2万円を B が払うという、そういう内容でやってると。はい、で、C 部分を車で使ってるよというね、そういう形になってます。さあ、その後ですけれども、令和4年以降、2万円の支払いしなくなったと、ケチくさいなという感じがしますけどね、たかが年2万円なのにね、何をケチってんだという感じがするんですが、まあ、そうなると11番ですね、B が払わないんやったら C 部分を必ず使うぞということで、催告した。で、払わないと解除するぞというふうに言ったと。これが11番。で、まあ、これは債務不履行解除だろうなというね、そういう予測を立ててください。で、それに対して12番、B、C 部分、少なくともそのうちの A 部分については、地域権の設定なくても通行する権利があると。こんなことを言っておりましてね。はい。地域権なくとも正当な、通行権があると言ってるのは、これは、まさにこれですね。異に落ち通行権があると。こういうふうに言ってるんですね。はい。とりあえず、袋地であるので、その、通行、周りの土地の通行することができるというのが210であると。で、その場合には損害少ない方法を選びなさいというのがあるんだけれども、今回は、譲渡によって袋地が生じたということで213条2項、これによって通行権が発生する。で、その当初使われていたのは A の部分ですので、少なくとも A のところについては213条2項、これの、異に落ち通行権があるということで、括弧の1。はい、とりあえず A 部分については正当であるということが言えるでしょうね。で、 C 部分についてはどうかというと、ここは B が買った後に話し合いで車のために使うことにしたということなので、これは地域権によって開設した土地であると。したがってこれは異に落ち通行権は存在しないというふうに言っていただいたらいいんじゃないかと思います。はい、ということで、まあ、命通行権のところですね。まあ、ちょっと213条2項だけ示すっていうのは若干ちょっとこうね、心もとないところもあるので、まずは命通行権がある210から入ってね。で、今回命通行権、本来であれば最も損害の少ない方法という211なんだけれども、分割譲渡によって生じているので、213条2項による通行権がある。で、その場合、もともと通行されていた A ですね。これが命通行権として一応あるというふうに言っていただいたらいいかなと思います。そんなところであるでしょうかね。で、さらにもう一個言うならば、 A のところで命通行権があったんであれば、これが B に譲渡されるというね、そんな感じになるのかなと思います。はい、ここ実はちょっと微妙なので場合分けしてもいいかもしれません。何が微妙かっていうと、 A がもともとどこ使ってたかというのは分かんないので、いいですかね。もともと A がどこ使ってたかというのは分かんないんで、もともと A が A 部分を使っていたのであれば、この公土地の売買とともに命通行権も B に移転して A 部分の通行権は移転すると、そういう感じで考えてもらって結構ですし、 A がもともと使ってなかったんであれば、これはちょっとね、当初通行権としてはなかったのであれば微妙ではあるけども、213条2項からまあ発生するんだというふうにまあ無理やり言ってね、それで説明していくしかないかなと。まあ、ちょっとこう場合分けするというのもね、やってもいいかもしれません。はい、ただまあ25点のうちの半分ですので、そこまで大転換するようなところでもないから、まあ、少なくとも一応213条の2項、これによって A はできて C はできない。まあ、それぐらいの結論はね、出せるようにしといた方がいいかなと思います。はい、続いて括弧の2に関わるところでありますが、その後ですね、会話が続いてます。地域権の設定なければ C 部分通行できないとしても、では解除することできない。確かに2万円払ってないが、地域権設定によって債務設定者が債務を負うことなく、では2によって債務を負ってない以上解除することできないと述べているということで、何言ってんねんこれと、ようわからんなというふうに思った方多いと思います。ただまあ、とりあえず素直に受け止めましょう。地域権設定契約によって、設定者が債務を負うことなく、では債務を負ってない以上解除することはできないなんてなことを言っておりまして、はい、とりあえずこの発言の論拠ですよね、これをどう捉えるかという問題ですけれども、はい、とりあえず地域権設定契約をどう見てるか、これ単体で分からなかったら比較するといいですね。その下、D の反論ですが、2によって D が債務を負ってなかったとしても解除することができる。またそもそも地域権設定によって設定者は債務を負い、したがって2によって D も債務を負っていたということで、はい、地域権設定契約で債務を負う負わないの争点があるなというところがありますよね。いいですかね。地域権設定契約によって B の発言、E、設定者が債務を負うことなくということで、B としては地域権設定契約で設定者には債務は発生しないと。でも D には反対の立場で主張していると。D はですね、
債務発生すると、設定者に。けど設定者にどんな債務と。ここちょっとこうね、んとなるところでありますが、ヒントはこれ債務知益権。知益権って物件ですよね。物件の設定契約であれば、本来素直にいけば債権債務、これが発生するんじゃなくて物件的なものと負担が生じるだけでしてね。 B はアート、知益権が物件だからと、物件的な性質を強調して、設定者それから知益権者、債権債務は発生しないんだと、少なくとも設定者に債務は発生しないんだと、こういうふうに見てるんですね。それに対して、いやいやいやと、債権的な債権債務は発生するんだと、設定者はどんな債務が発生するかというと、契約によって通行させるという債務を負うんだと、こんな感じのね、まあ物件契約だけどもプラス債権契約の性質もあるんだと、まあこんな感じでしょうね。契約の性質どう捉えというところにちょっと正面から考えてきましたけれども、ね、とりあえず B の主張を素直にいくと、債務発生しないと言ってる設定者には、 D は発生すると言ってると、根本的な違いとして何が違うっちゅうと、 B の方は物件性を貫いてるということで、設定者特に債務を負担しないけれども、 D の方はどっちかというと債務、債権債務も発生するんだと、物件が発生するだけじゃなくて債権債務も発生する、そういうものだと捉えている、したがって設定者には通行させるという債務を負ってるんだと、まあ、こんな風に捉えてるのかなという感じでしょうね。はい、でそれを踏まえて丸の2によってどんな債権債務を分析しているかということですけれども、はい、すみません、ちょっとここは設定者にはですね、設定者には債務発生しないというね、そういう限定つけておきますけども、それを踏まえて B としてはどう捉えているかというと、丸の2によって B のみ2万支払う義務、これが生じていると、こう見てるわけね。他方で D はどうかというと、 B プラス D使用受任する義務、まあ、使用だかな、通行かな、通行受任義務というのがあると、まあそんな感じで構成したらどうでしょうかね。債権債務として B の2万円の賞金支払い義務が発生し、かつ D にも通行受任義務、これが発生すると、こう見ていると、まあ素直に現地の条文の、条文じゃない、問題文の解析から拾えるとしたら、まあここが限界かなという感じもします。はい、さらに解除の性質どう見てるかっていうと、 B の言わんとしてるのをもう一度見ると、D が債務を負ってない以上解除はできないということで、債務なければ解除なし、一体何を言うてんだと。2万円の支払い義務、これを履行しない場合に解除できるのが普通じゃないかと言いたいところだけども、 D が債務を負ってないから解除できない、つまり反対債務を負ってないから解除できない、つまり解除というのが反対債務からの解放と、こう言ってんのかなというふうに読み取れます。他方で D はというと、反対債務からの解放というところもまあ最後言及はしてますけれども、債務を負ってなかったとしても解除できるはずということで、これ解除の性質として何があるかというと、損害被らないように債権者がですね、債権者が損害被らないようにすると、元の契約からの解放、これをすることによって損害被らないようにすると、こういったところが解除の性質であって、別に債務からの解放ではないと、反対債務からの解放じゃなくて、反対債務云々ではなく、債務不履行によって損害被らないようにすることですね、これが解除の趣旨であるというふうに捉えているのかなというふうに、まあ、推測が可能になります。はい、ということで、まあ、ここの表を埋めたら、あとはこれを答案化するだけ
で、あとは最後ちゃんとデーが解除できるかどうかというね、そこも言及していって、まあ解除できるかどうかね、そこについてはとりあえず自分の中で素直だなという方に入ってください、ね、素直だなというところを見ていくとどんなものがあるかというと、はい、とりあえずまあ地域検討の物件だから設定者には債権債務、ね、物件負担であって債務は発生するものではないと、したがって B のみが債務を支払う義務を負うけれども解除というのは損害被るにするともするものでもあるということで、デーに解除権認められていいはずだというふうなことでね、とりあえず、まあ、あの自分の納得いくものを選んでいただいたら結構かなと思います。はい、どっちかにも寄ってしまうのが楽ですね。とりあえず、ね、物件であることを強調すれば、債権債務、ね、発生するというのはこれは特約がなければ発生しないと。で、今回は特約として賞金支払い義務だけが債務として発生するんであって、地域権者に物件的な、まあ、負担が生じるものの債務は発生しないというふうに考えるべきだと。ただ損害、解除の性質というのは損害被るようにする、ね、債務不履行によって損害被るようにする。で、今回では B の債務不履行によって損害を被る立場にあるのでね、したがって解除ができると考えるべきであると、まあ、いうことでね、解除ができるという結論でいいんじゃないかなというふうに思います。はい、まあ、この問いの2ですね、あんまり時間かけすぎないというところでね、表の埋め穴埋めがちょっとね最後までできなかったという方ももしかしたらいるかもしれませんが、まあ、これも最後まで穴埋めできたら良好に近づいていると思います。何らかの言及できたら一応の水準かなというね、これ結構思いつくのもまあ時の運というところがありますんでね、思いついたらラッキーぐらいのね、そんな勢いでいいんじゃないかなということではあるかと思います。はい、とりあえず地域権者、はい、地域権というところの性質をどう見てるか、ね、債権債務が発生すると見てるのかどうなのかについてのとりあえずの答えです。で、具体的にどんな義務が発生するのかについてのとりあえずの答えを出す。で、解除の性質どう捉えてるか、当事者の主張をそのまま構成する、ね、当事者の主張をそのまま受け止めると債務負ってないから解除できないイコール債務からの解放みたいな、そんな感じでね、構成できるかなと。はい、反対にそうじゃなく通常の解除の性質というのは普通は損害被るようにするというところもあるよねと、まあそういうことで、はい、とりあえず穴埋めしてくださいっていうね、そういったところになるかなと思います。はい、問いの2、まあこの辺までにしておきましょうかね。まあこの問いの2の出来不出来はそんなに大きくね影響しませんので、まあ多少問いの2がね若干沈んだとしても1と3で挽回できるね、それぐらいの内容かと思いますんで、一応の水準取れたら同じかなというね、こういうまあ地域権とかね、事前に十分勉強してないだろうというね、そういう分野についてははっきり言ってここは知識ので差がつくんじゃなくて現場でどれだけ考えたかによって差がつくんでね、あとはもう条文なんとかたどり着いて条文から考えるとかね、そういうのがまあできたら同じというふうに思ってください。はい、無理に高得点を狙いに行くっていうね、そういうことをすると、まあ、こういう問題ではドボンにねしてしまう危険がありますんで、そこは後ろ35点に力を注ぐという意味でそれなりに検討できたらはい次というね、そういう感じにしていってください。はい、3番、はい、今度は1から12で、加えて13から21が出てきたということで、はい、B は定地を買うことで通行の問題解消しようと、で定地については E が所有しているというね、こういう状態です。はい、定という土地について、はい、E から B が買いたいというねこういう状態です。ところが E は病気過療中であったために財産管理は事実上妻F、これがやっていたと。で、さらにこの妻は E の姉 G、 妹になっちゃったごめんなさい、姉に相談しながらっていうね、そういう感じでなんかこうきな臭いね、こういうね、場合というのは大体弟の土地を目当てにお姉ちゃんがこう悪さをしてみたいなね、そういうことでまあ往々にして怒ったりするところであるんでしょうけれども、はい、その後実際にどうなったかいうと、買い入れ申し、売却の申し込みですかね、売買申し込みを受けた F、現状誰も利用してないし医療費が必要だ、で前向きにやろうということで F はお姉ちゃんに相談したと。で、お姉ちゃん売却に賛成し、で、一部使わせてくれと。おいおいですね、これね。本来、E のお金なのに、お姉ちゃんに勝手に流用するっちゅうね、そういう話でした。これはけしからんことなんか話してるなというふうに思ってくださいね。この話し合いの内容ですね、刑法的に言ったら横領です。ね、下手すると。それがなるような話でありまして、これちょっと、何やらかしてんねん、これという感じです。はい、その後、16、E には子がなく、で、親族は F と G のみ。で、E も F も日頃から G を頼りにしていたというね、そういう状況が書いてます。で、医療費に充てるほか、一部を事業の資金に充てるために売却することにしたということなんだけれども、女二人で決めよったなという感じですね、これね。E に
何か具体的に相談してるのかっていう事実はここ書いてません。で17番、令和6年7月10日に B は E から2000万で購入する契約を締結したが、これは F が代理人ということで、ああ配偶者代理人761の話かというふうにね、もうこの時点で決着がつく、ある程度ね、決着するところになります。はい、とりあえず F が E 代理人 F として結んだとなんだけれども、はい、その締結には G も同席した。で F 委任状と印鑑証明書を示したが、実は E に対して売却のことを知らせておらず、で代理権授与されたことはなくというふうなことですので、任意代理権はなかったということですね。で法定代理権としてあるとしたら761でしょうが、761の学習の中で日常家事の範囲に土地の売却が入ることはなかったですよね。ここの当てはめとしては、日常家事というのは、まあ、夫婦共同生活の実態に照らして、まあ、通常日常家事として行うであろうという範囲で認められるわけでね、ここの土地の売却というのはなかなかこう大変なところというところでして、これはな普通は日常家事に当たらないということで、これはもうね、ああ無権代理になるなというふうにね、この段階で読んでください。でその後、はい、実印は F が勝手に押したもので、かつ印鑑登録証明書も F が取り寄せたもので、F は B に対して、ね、医療費がいる、で売却には E の親族の了承も得てるなんてなことを言って、まあ、売ったと。 B は特に確認もしなかったというね、そんなことが書いてまして、ああこれはきっとこの後110種子類数のところで当てはめする内容だなというふうに思ってくださいね。日常家事の範囲と新人につき相当な理由、これがあったかどうかというね、そこのまあ一応当てはめをするというところももちろんね、今回の問題としては聞かれてるんだろうなというふうに思ってください。はい、さらにその後ですけども、契約さんで契約時に400万で登記手続きは9月20日で400万払われで200万については G に振り込んだということで、おいおいおいですね、売却代金を第三者のために使っておりまして、もともとから第三者のために流用する目的でやっておりますので、これ仮に F に代理権あっても代理権乱用ですよね。いいですかね、第三者のためにこの土地を売却するということを含んでおりますので、代理権乱用的要素を含んでると、ここ気づけるといいですね。代理権乱用的要素を含んでおります。はい、これどう使うかはまた別問題ですけどね、どう使うかはまた考えどころですけども、はい、その後、はい、E が死んだと、お無権代理と相続の話かという感じですね。はい、ここそう E が結局亡くなって F が放棄をし G のみが相続と、で G は、払い戻しを受けて医療費を弁済し、でよそから2600で売ってほしい打診があり、で移転登記を拒絶したと、ね、そういうけしからん G ですね、こいつ何やってんねんっていうね、弟の土地売って、でその売った代金を一部もらっておきながらですよ、その、移転登記について拒絶しつつ、ね、よそにまた売ってやろうみたいな、そんなことを考えてるね、とんでも野郎だなという感じがするところでありますが、はい、今回の問題その内容で B から G に対して、はい、登記請求と、こういうことでね、はい、B から G に対する登記請求ということで、これ G が契約当事者ではありませんので、相続を絡ませて論述する必要がありますね。これあくまでも契約自体は BE 間ですので、BE 間に帰属するものが G に移転するということ、これまでね、ちょっと説明する必要があります。ですので、まず請求原因、ちょっとここは正確に丁寧に押さえておきましょう。売買契約基づく登記請求なわけですけれども、売買契約自体は B とF との間の代理契約と、でその効果が E 死亡で F 放棄、これを伴って G が単独相続と、これ請求原因としてここまで書かないと G に請求する要素が出てきませんからね、ここまでちゃんと請求原因として書かなきゃいけないと、ここの請求原因から入れというところをね、ちゃんとできてた方は多分ここまでね、やってるだろうと思いますが、ああ、どうせ売買のね、代理契約だろうとかね、そこだけこうね、言及しちゃった方は論点主義的すぎます。ちゃんと請求原因揃えてください。G に請求するためには、もともとの契約は BF 間の代理契約。
これが E に子が付属することを前提に E が死亡し F が放棄しで単独相続というところまで言わないと G にたどり着きませんからね。したがってここまでまあ書いてくださいというのと、あとまあこれに相応する条文ですよね、これをちゃんと相続法の条文を引いていくというところが求められると思ってください。はい、まずは死んだということで882あたりからね、条文を引いていくというところになりますけれども、はい、882ですかね、死亡によって相続開始です。で F は放棄してますので、相続人であるけれども放棄したということで相続放棄の条文ですね、900の、39あたり使っていただいていいのかな、相続放棄をしたので相続放棄相続にならないということで G が単独相続する、G は兄弟姉妹ですのでね、はい、兄弟姉妹ということで、900条あたりの条文ですかね、兄弟姉妹が887だ、ね、887以下、そこをちょっとざーっと見ていきますけども889で、直系、子供もいないし直系存続もないしということで889条の1項2号か、はい、このあたりの条文にちゃんと触れてね、請求原因を揃えてください。いいでしょうか。で、その中で代理としては、とりあえずまずは B の主張としては有権代理として言っていきたいと。で、有権代理として任意代理で言っていきたいけども、これはあらかじめ代理権事情がなかったからペケだと、こういうことですね。任意代理99条1項でいきたいけれども、これは無理だと。じゃあ次、法定代理として761、これはどうかというところになりますけれども、ここも日常家事の範囲には入らないということで有権代理は無理と、こうなりますね。いいでしょうか。任意代理無理、法定代理無理、無権代理になると。でそこで二通りの主張が追加して考えられます。まずは表権代理の主張をしていきたいところではありますけれども、ここはいわゆる110の趣旨類推ですね。日常家事の範囲と信じるつき正当な理由がある場合、これについては110条の趣旨を類推して効果規則すると、こういう話でしたね。まあ理由付けとしては一応夫婦別産制とかそういったところからまずは直接適用ではないぞと、110条の直接適用ではないということを言った上で、ただし、ね、相手方の取引安全の見地とそれから760条の趣旨を合わせ技にして、110条の趣旨を類推するというね、こういう一連のフレーズですね。まあここは典型論点だから書ける人多いだろうという気がします。まあここはがっつり取ってください。はい。その上で当てはめとしてはこれは日常家事の範囲と信じる過ぎ正当な理由、これがあると言えるかどうかというところではあるんだけれども、はい。今回まあ確認を怠ってるっちゅうね、ところはありますかね、日常家事といってもやっぱ大事な財産ではあるにもかかわらず一切確認してない、ね、奥さんとそれから G ですね、姉の、ね、話を鵜呑みにしていると。で確かに委任状とか、そういったものがあったんでね、それで資格調査的なものあって信じても仕方ないような面もないかもあるかもしれないけども、でも親族がやってるから疑うべき不審事由もやっぱりあるということで、ここは趣旨類推としても否定した方がいいだろうという気がします。趣旨類推の効果ですね、これは認めないという方向で、入っていくのがいいのかなという感じがします。はい。その上で最後の主張になるでしょう。はい。ここについては何言うてんねんと、G さんは無権代理行為に関わってたでしょということでね、ここは相続で拒絶ができないと、拒絶は信義則違反と、だから追認みなしという形にせよと、こういう構成です。無権代理になるかもしれないけども、この無権代理の主張を G がするのはけしからんと、追認拒絶いうことはけしからんと、本人の追認権追認拒絶権をまあ地位併存ということでまあ相続しますけれども、その追認拒絶権を G が行使することは審議則に反するという主張を次にしていくと、はい、こんな感じになるでしょうかね。でこの審議則に反する事情として今回ね、一応無権代理をした張本人ではないけれどもね、そこに関わった親族である、実際に契約に同席しているとかね、その契約上ね、200万か、これ受け取ってるであるとかね、そういった事情を使って今回ね、G がその契約有効だというね、行為を前提にしたようなそのね、関わり方を
強くしているにもかかわらず、あえて、ね、その後、拒絶していくというのは、これは審議に反するということで、まあ、今回は審議則違反というふうに、ね、固定していったらいいかなというふうに思います。はい、とりあえずまあ今回のところは、ね、G、まあ、一応、ノット無権代理人です。まあ、ここは示しておかなきゃいけませんね。ノット無権代理人。なんだけれども、関与していると。で、200万も受け取ってるよと。このあたりでしょうかね。で、関与してるだけじゃなくて、F の説明もしてますからね。はい。F として説明している。まあ、あの17番の事実ですかね。あ、F じゃない、G だ。ごめんなさい。G がごめんなさい、G は説明してない、ごめんなさい、同席してるだけだ、同席してるだけだ、これはごめんなさい、消しておきます、ごめんなさい、関与しただけね、同席してるだけですね、同席してるだけですけれども、事業資金として自分でもらおうとしている、まあ、そのぐらいにしておきましょうか。はい、これらの事情から、まあ、審議則に、ね、審議に反するので、追認拒絶はできないぞというね、こういう説明がまあ可能かなというふうに思われます。はい、とりあえず相続によって、とりあえず包括承継ですので、ね、その本人の地位というのを、まあ、相続することになると、追認権、追認拒絶権を G が相続するということをまず説明してね、その上で審議則違反だと、審議則で、追認拒絶が許されないということを言っていただいたら、これで追認みなしという扱いになりますので、有権代理と同様な主張が可能となるということになるでしょうか。はい、ということで、まあ、請求としては一応できるというね、最後はそういう結論に持っていただいたらいいかなというふうに思われます。はい、一応この問いの3ですけれども、まあ、書くべきことは結構たくさんありますので、少なくとも、まあ、多くの方が書いてるだろうというのはこの110条の趣旨類推ですね。でそれと追認拒絶、まあ、後見人の場合の、ね、追認拒絶の事例判例がありましたけども、今回後見人というのとはちょっと違うんでね、それとは、まあ、直接的にはできないような判例ではありますけれども、まあ、一応そこの、相続してて追認拒絶することが許されないというこの2つですね、これをまずは何らかの形である程度かけて一応の水準というふうに思ってください。ただしその前提としては、ちゃんと有権代理が否定されるということをきっちり書くこと、いいですかね、有権代理がまずは否定されるということをきっちり書くこと、これはもうね、大前提中の前提であるというふうに思っておいてください。はい、その上で、しっかりとこの G にたどり着くための条文指摘、ね、ここも必ずと言っていいほど、まあ、落としている人は多いと思いますが、ここ落としているとおそらく点伸びないというふうに思われますね。ちゃんと G に届かせるための条文の構成ですね、そこもしっかりと埋めていくというところが必要だろうというふうに思われます。はい、これら全部条文拾って、で事実としてもある程度拾っていれば、まあ、軽く良好に、ね、届いているような感じはするかなという、ね、感じがします。はい、ということで、まあ、一応今回の問題ですね、1と3である程度しっかりと当事者の主張を網羅できていれば、これで相当点は、ね、伸びているはずです。50点ぐらいはね、この問いの1、問いの3の2つでね、いけたら、まあ、ラッキーというね、そんな感じかなとは思います。まあ、50点いかなくても、2つ合わせて40点は超えるとね、問いの2でちょっと取れとれば半分は超えるというね、そのあたりになってきますんで、まあ、合格というのにね、結構近くなっていくのかなと、そういう印象です。はい。まあ、難しい問題みんな難しく感じてますんで、その難しい問題に自分がドツボにはまらないようにね、そこの難しい問題みんな難しく思ってますんで、そういう意味では、早く立ち直ること、ね、正面からもう答えるしかないとかね、あれ条文にたどり着くしかないとかね、当事者の主張をそのまま素直に構成するとかね、そういったところでも対処していくというね、こういった問題なのかなというふうに思われます。はい、とりあえず問いの1、第1問ですね、民法については以上です。まあ、総合的に見たら多分やや難というね、そんな感じになるかなと思いますね。優しい問題とまでちょっと言い切れないところはありますが、標準的と言ってもね、いいかもしれませんが、少しちょっとね、知恵危険というね、あんまり見ない問題も入ってますんで、まあ、そういう意味で若干ちょっと難しめというね、そういう評価はしておこうかなというふうに思います。はい、さあ次、商法まで前半やってしまいましょうかね。とりあえず1時間半ごとで、ね、休憩ということでして、すいません、第2問の、問いの1かな、ここまでやって、前半で休憩ということにしたいと思います。はい、続いて次、商法に入りましょう。はい、商法の問題検討ですが、はい、初見でどんな思考をしたかっていうね、参考にしてもらえたらいいですが、配点が60、40で、問いのうち60がっつりですね、2問しかなくて問いのうち60がっつりです。で、質問の確認します。質問1、B は株式発行の効力発生後になって初めて中立的な機関の説明によって 1株4万円であることを知ったということなんで、 O、 募集株式効力発生後となると、方法としては向こうの訴えに確定ですよね、まずね、向こうの訴えを言っていくんだろうなというふうに思ってください。ただその後、決議1、決議2に瑕疵があり、これが
発行の効力に影響を及ぼすと考えている。でどんな訴え提起してどんな主張するかを踏まえた上で主張の投票について論じなさいというね、こういうことで828がメインであることは確かなんでしょうが、今回60点ありますんで、60点あるんで828以外の方法としてこういうのもあってこういうのもあるけども、これらは取らないで828に行くというね、ノットバットのこう主張ですかね、この方法あるけどもこれは取らない、この方法あるけどこれ取らないで、バットやっぱ828だというところをまず言うのと、かつ60点ありますんでどこに配点埋もれてるかちょっと無効自由ですよね、ここ原告適格と出訴期間、ここの訴訟要件言及するのはまあ当たり前と当たり前ではあるんでしょうが、その後の無効自由として重大な法令定款違反ですね、そこの解釈はちゃんとした上でその無効自由でして法令違反をどれだけ広く捉えれるかというところがポイントだろうというふうに思ってください。なので、まあ、60点ありますんでね、無効自由のその、まあ、いわゆる法令違反としてできたら3つはいるだろうと思ってください。3から4はあるんじゃないかなというふうに思っていただいていいと思います。で、大体まあ1論点15点ぐらいのね、そんなイメージ持っていただいていいかなと思うんですけども、まあ、今回60点ありますんで、まあ訴訟要件とか訴えとかその辺で15点分ぐらいあると仮定すると、まあ、多分ですけれどもね、3から4ぐらいの箇所はあるだろうということで、歌詞1個だけとかなるとね、大きく沈むことになりますので、ここは歌詞は広く。で、歌詞を考える際、これはもう商法の問題では常々言ってるところであるんですけども、不満を探してください。今回でいくと原告が B ですからね、B の不満、これをちゃんと主張に還元するというね、こういった方法で言ってください。で、不満はいくつかあるはずです。少なくとも今回1個出てるのは、価格が4万円であることを知った価格のところがどうも不満になるかもしれないというところはね、まずは挙げとくということになるでしょうけども、はい、今回の不満をできるだけね、広く拾っていくというところは忘れないようにしとこうと。60点ありますんで、ね、そこは注意ポイントになるのかなというふうに思ってください。はい。続いて問いの2ですね、40点しかありませんけれども、40点しかじゃない40点もですね、40点一応一問としては多い方ですので、40点の問いの2見ますと、問いの2括弧主、株式併合の効力の発生によって F に P か、どんな不利益生じて生じる恐れがあると考えられるかを説明しなさいと書いてまして、株式併合おおとね、あんまりこう論文でがっつりやったこともない方も多いかもしれませんけれども、まあ意外にちょっとね、26年改正の後ね、比較的こうなんかいろいろと着目されている制度でありますので、まあここは株式併合ね、これ180以下という条文をまず思い出してください、ね、条文180以下でこの効力発生どんな不利益が生じる恐れということで、はい、P さんの立場でどんな不満があるかね、まあ、大体この株式に関する不満といくと経済的不利益と議決権割合、この2つになることが多いのでね、まあ、なんとなくこの議決権割合とその、経済的不利益の2つだろうというね、そういうふうな感じでまず予測を立ててもいいかなというふうに思います。はい、その上で括弧の2 P は決議3に従い併合の効力が発生することで事故に不利益生じ、または生じる恐れることに強い不満を感じていると。で、併合の効力の発生前の時点でどんな手段を取れるかを論じなさいということで、前の時点での手段ですので仮処分としての差し止め、ここは絶対でしょうね、差し止めに言及するということで182の3ですかね、これにまずは触れた上で仮処分です。差し止めは急いでする必要がありますので本訴だけじゃなくて仮処分ですね、これにも言及した方がいいかなというところもまずはね、思いついてほしいところと、あと手段として他にもあるかもしれないということで条文をちゃんと広めにね、拾っていってください。180から182のねうんたらっていうね、条文結構たくさんありますんで、まあ、その中からまあ適切なものを選んでいくというね、こういった感じになるのかなと思います。はい、さあそういうことで、まあ、問いの1ですね、これ前半でちょっとやってしまいますけれども、はい、第2問に関して、商法に関しての、まあ一応、初見の、まあ私の使い方等ですね、これをちょっと見ていってください。はい、1番、後者。これが、電子部品等の販売等を目的とする株式会社で、非公開会社というふうになっています。非公開会社で募集株式発行なわけですから、全部特別決議ということになりますね。基本的には定款等で委任がなければね、原則としてこれは特別決議だというふうにまずは考えてください。問いの1、募集株式発行ですから、募集株式発行の手続きとしては非公開会社だからこれは199以下使うぞと、で、特別決議が前提になるなというふうに思ってください。はい、その中で、非公開会社ですが取り替えと関西区会計委員会さんに置いていて、で普通株式のみというね、そんな感じになってます。で、資本金10億ちょっとわざわざ数字が書いてます。ちょっと大きいです。で、発行済み株式は20万株。あ、発行可能か。可能株式総数が20。そのうちの8万株を発行と。
こういう状態です。で、A が5万1000。B が2万9000。ということで、大株主2人というね、こういう状態です。はい、ちょっと割り算するのは嫌だなという感じがするんですけどね。だいたい6割強を A が。で、3割ちょっと。ですかね、これを B がというね、そういう感じの配分となっております。はい、 36% 中ぐらいかな B ね、そんな感じでしょうかね。3分の2は持ってないですね。 A が3分の2を持ってないという感じですんで、まあ、A は約6割 B が約4割というね、そういう議決権割合になっています。はい、でその中で、代取が A と C で、取締役として D、 これがいて、 B は役員に入ってないと、こういう役員構成になっています。で、問いのうちが B が原告になるということですので、この B の立場で考えろというね、こういう話です。いいですかね。 B の立場で考えろというね、こういう話になってきていますので、 B の立場で不満点等をいろいろと考えていこうというふうに思ってください。はい、次、2番後者。高い技術を持ってたけれども、業績が、だんだんと、ね、2年前までは良かった。でも、仕入れ資金の調達が大変になってきて、で資金繰りに窮するようになったということで、はい、2年前ぐらいから資金繰りが苦しいと、こういう状態になっています。はい、苦しいなので三角にしています。はい、その後3番、こんな状況下で令和元年12月頃資金繰りの改善を図るということで、2億の資金調達と、で借り入れができなかったので株式の発行で、その際ですね、優先株を発行しようと、こういうふうになりまして、はい、この段階で種類株式、これを発行しようとしているというふうに気づいてください。初めてに近いかもしれませんね。司法試験で種類株式が正面から聞かれたのね、種類株式、これがどうも発行されると、はい、優先権付きの、ね、配当に関する優先株式ですね、これがある、種類株式を発行しようということで、まあ、108ですかね、条文としては108、はい、異なる種類の株式で剰余金の配当に関しての異なる種類の株式ということで、1081個1号ですね。で、種類株式を作るにはどうしなきゃいけないかというと、これ定款の定めでって書いてますので、定款変更いるんですね。いいですかね。定款変更が必要になります。はい、そういったことも事前に予測しながら問題を見ていきますと、4番、はい、優先株式引き受けしてくれそうな人ということで、A の王子 P と友人 Q、1億ずつ出資と、なかなかの金持ちでんなという感じがしますけれども、はい、P と Q が追加出資、これをしてくれそうだという感じになっております。はい、で、2年2月中に確認すると、優先株式については、1株4万と。なので、1億ずつ提供してもらうので、2500株ずつと。これが本来のやり方ですね。いいですかね。1億ずつで 1株4万ですから、2500株ずつですね、これを引き受けてもらおうと、こうお話5番持っていったんですけれども、いやいや 5% は欲しいというふうになりまして、1株2万で5000株と、こういうことになりまして、ああ有利発行だというふうに思ってください。はい、1993個ですね、有利発行だというところに着目できるといいですね。はい、その後6番、ACD に意見聞くと、まあしゃあないと、でも B が反対するかもしれないということで、B に、知らせないようにというね、そういう計画を6番で、感じ取ってください。 B からすると、俺の知らないうちでやろうとしてるんだということで、これ不満になりそうな、ね、ところであります。で7番、取締役会招集して全員で対応策協議すると、ね、B の同意、現場で何とかして取り付けるほかないと、こう言っております。はい、 B の同意、現場で何とかと、事前に説明しないという、そういうことですね。事前に説明しないというのはちょっと問題だなというふうに感じ取ってください。新たな募集株式の発行、これは特別決議がいるはずですよね。
特別決議をする際には通常招集通知を送って事前に知らせるというのが普通にもかかわらず、現場で取り付けるっていうのはどういうことだと、招集通知に書かないってことかということでね、ここは違和感を感じてください。でその後見ていきますと、25日定時総会開催する。でその際には決算報告を目的事項から定款変更目的事項として、議案1これを提出することで、株式変更、じゃあ募集か新株発行これを会議の目的として、議案2これを提出することなどが決議されたということで、はい、とりあえずここの決議としては2984項ですよね。はい、これで議題として12とこれは一応決議されたというふうになっております。いいですかね。取締役会では、定時総会開催する、で決算報告の件会議の目的事項をとする、でから定款変更会議の目的として、募集株主の変更をする、でこれ定時総会に諮ること、で新株発行についても同様ということで、はい、会議の目的事項を 1,2 と定めました。はい、しまった、これはこんな図じゃなくていいな、2984項の取締役決議としては一応手続きはやってると、ここまではいいでしょうか。はい、株主総会ね、今回取締役設置会社ですので、一応一項一項の2981項の各事項の決定は一応済んでるよとなんですけれども、はい、議案に優先株1万株で払い込み金額は1株2万円ということなんで、ああ有利発行だなというね、そこもまあ感じ取ってください。で、増加する資本金は1億円で5000株割り当てするというね、そんなこともまあ決まっております。はい、ということでまあここですね、2の中に一応入れておきますけれども、1株2万なので有利発行、これは取締役決議で決まっているということです。いいですかね。2決議2として有利発行するということがもう決議で決まってます。取締役決議で決まってます。でその後招集通知を C が発したと、3月17日に発しておりまして、3月25日を会日とすると、でその際ですけれども招集通知、そこには何が書いてあるかというと、会議の目的事項として計算報告の件事業報告の件と記載で、必要とされる書類もそれは全て添付されてたけれども、議案 1,2 の記載がなく、で会議の目的事項いずれも記載されてなかったということで、おいおいおいですね、2991項の通知、これがあかんですね。いいですかね。299、はい、書面ですると取締役会設置会社ですので書面でやらなきゃいけないんですけども、2994項、はい、全項移行閣議に掲げる事項を記載記録しなければならないのに、この招集通知を送ってないということになりますので、あ、瑕疵1個見つけですね、2994項違反です。招集通知において取締役会決議で決めたことを書いてないと、いいでしょうか。これがまず1個挙げられます。その上で招集が終わって、3月25日役員の全員が出席し AB も出席し、で定款変更の件について、議案 1,2 それを上呈したところ、本件議案 1,2 のことを初めて知って驚いたということで、これ要は会議の目的事項として書かれてないことを突然やったということになるので、309条5項の問題も生じてきますね。取締役会設置会社においては309条の5項2981項2号に掲げる事項以外の事項について決議することはできないというね、書いてまして、会議の目的事項をね、一応招集通知で書いてないことやった場合にも一応309条5項ですかね、これを挙げることは可能なのかなというね、感じもしますけれども、はい、一応ここ取締役会のその決定した事項をやってはいるんだけれども、招集通知には書いてない事項ということで、これ395項に実質的には違反するような
こんな状態ではありますね。事前に知らせてない事項について決議すると、こういう状態になってます。はい、一応取締役会で決めたんですよ。一応1回はね、1回取締役会でその 1,2 やりましょうというふうに決めてるんですけれども、それらについて招集通知には書かずに、で、その議題突然、やろうとしているというね、こういう状態でして、これ395項にも実質違反というふうな指摘っていうのがね、考えられるところではあります。はい、さらにその後、はい、話し合いの中で、事実上他に選択肢がない、で2万円合理的だ、で、そんなことで、しぶしぶ、賛成したというところでありますけれども、はい、ここ説明としておいおいなところ入ってますよね。2万円相当であると、ちょっと待ってと、必要とする理由の説明ですね、有利発行に関する必要な理由の説明、これが欠けているということで1993項の違反と、これもここで見つかってきます。はい、で可決という形に一応はなっています。でその後払い込みが行われたと、そういう流れで、はい、さあ問いの1、いろんなことがこう頭をねよぎってくるというところではありますけれども、はい、一応ここの検討ですね。本件決議1には瑕疵がある、でそのことが発行の効力に影響を及ぼすというふうに、ね、考えているところでありまして、はい、考えれる方法としては、828条ですね、募集株式発行の無効の訴えというところをまずは考えていこうと、これはいいでしょうか。はい、非公開会社の1年以内という出訴期間から 2項2号の原告適格ですかね。はい、原的2項2号です。はい、これをまずは検討する。で方法としては今回確かに株の総会決議がおかしいので決議取り消し訴訟というのも候補には上がり得ます。でもこれは募集株式発行無効の方が直接的でね、決議取り消しを経た上でその後無効の訴えってこんなもんね、おそらくですが出訴期間間に合いませんしね、端的にこれはやるべきであって、これはもう訴えの利益なし。あるいは、訴えの変更すべきと。831/1号も方法としてあるけれども、828への訴えの変更すべきだという形の書き方で、ここはね、いいかなと思います。はい、他の方法ですけれども、手続きとして十分やってないということで、不存在の訴えというのも、候補には一応上がります。829。ただ、不存在の訴え。の不存在事由というのが著しい瑕疵というね、そういう方法でしたんでね、今回一応実態として払い込みはされているし、形上は決議もされているというところも踏まえると、ここもちょっとしんどいかなということで、メインがもう828になるというところはね、誰も争えないのかなと。はい、まずはこんな前さばきで、他の方法ですね、一応60点あるんで僕だったら不安ですわ、828本で書いていいのかなというね、ちょっと不安になりますので、決議取り消しの訴えというのも方法としてはあり得る。ただこれについて確かに831/1号の要件を満たすけれども、直接的ではないので訴えの利益を欠くと考えて、でさらに訴えの変更として828/1号/2号にするべきであると。はい、829条のその不存在の訴え、これも法としてあり得るけれども、不存在事由までは本件では認めがたいと、なぜならば不存在の事由とはこうこうこうで、本件では出資の履行もあって一応決議らしい外形もあるので、したがってこれについては、決議の不存在の訴えというのはちょっと認めがたい、そんな感じでね、一応828に1本に絞って一応メインの論述をしていくという感じにしとくといいでしょう。はい、さあその後828、訴訟要件確認した後ですけれども、要件これですね、重大な法令定款違反と、これは要件になります。はい、なぜこう考えるか、明文はないんだけれどもね、この法的安定性の確保というところから重大な法令定款違反というふうにしてください。はい、ここの理由付けの中でおそらくですけどもね、癖で
株式取引安全というふうに書こうとする人がいると思うんですけどね、募集株式発行の時に株の取引の安全の見地から重大な法令的違反で書こうとする人がいると思いますが、これ今回非公開会社ですのでね、株式取引の安全という理由付けはちょっと不適切だろうと思われますので、ここ募集株式の発行の、まあ、法的安定性確保の見地からというふうな感じでね、取引安全の言葉は避けて書いた方がいいかなという感じはします。はい、まあ、この辺ね、いろんな講義で言っているところなので、そういや私、赤木が昔言っとったなとかね思っている方もいるかもしれませんけれども、はい、ここねちゃんと理由として本件に妥当する理由付けを選んでね、ここは絶対に、取引安全というのはちょっと避けとこうというふうにしといた方がいいかなと思います。さあ、そうなるとあとは法令定款違反があってそれが重大というふうに言えるかどうかの、まあ、当てはめですね、そこをしていくというところになります。はい、今回のところ決議の取り消しの訴えはこれは経内でいきなりやりますんで一言断らなきゃいけません。決議の瑕疵でもってこの法令定款違反の要件を満たすということを言っとかなきゃいけませんね。はい、決議取り消しの訴えを経てやるわけではないのでね、ですので決議の瑕疵の存在でもって法令定款違反があるというふうに言うべきであると。でその決議の瑕疵事由として実質的には831条に当てはめするようなイメージで決議の瑕疵というのをここで拾っていったらいいかなと、こういう感じでしょうかね。はい、でその中で決議の瑕疵として本件ではまあ正面からまず挙げておきたいのは招集に際して取締役会で決めたことですね、これを会議の目的事項として記載していないというところで299の4項違反ですよね。取締役会決議でやったことについて、取締役会設置会社においては書面で通知を送らなきゃいけないんだけども、その通知上に会議の目的事項として本件の1、2に関する議案が全く記載されてないというところで、これは2994項違反というまず法令違反があるというところがまず1点挙げたいところですね。でさらには、はい、実質的には会議の目的事項として招集通知に記載されてない事項をやったというところで、これちょっと形式的に399に、309に違反するとはちょっとね、言いにくいところはありますけども、ちょっと勇気を持って書くことは可能かもしれません。395号に実質違反すると、確かに取締役会決議に、一応やったことを、まあ、やってるということで395号には実質違反しないかもしれませんけれども、株主の準備がない事項については決議してはならないという395項の趣旨を踏まえると395項にも実質違反するような状態とあると、まあ、ここ60点あるんでね、一つでも多くの箇所挙げたいですね、なんとかこうね、箇所として挙げれそうなものについてはちょっとずつ挙げていくというのはありだろうと思いますし、はい、あとは有利発行なのに有利発行であることを謳ってないし必要な理由の説明もしていないというところがありますね。いいでしょうか。有利発行であるにもかかわらず必要な説明していないということで、ここは有利発行の当てはめ、いいですかね、市場価格に照らして1割以上低い価格というのをまず入れていくとかね、それから、一応その後の必要な説明として、ね、その有利発行で、ね、かつ、ね、その募集株式を発行しなければならないような必要性というところについてのまあ説明が欠けているというふうなところを、ね、言っていただいたらいいかなと思いますが、この1993項に関する手続きも怠っていると。はい、不満としては B はまずはこれぐらいは上げれるといいのかなと思うんですが、 B からするともっと不満になるのは唐突にその出されたというところももちろんあるんですけども、仕組まれたというところでしょうね。ここ B からすると当初から現地でいきなり提示してなんかどさくさ紛れに押し込むというようなことをこうね、計画されていたということからすると、実質的には著しく不公正な手続きによる募集株式の発行だという構成もできます。インチキですね。著しい不公正な招集手続き決議方法ということで、そこもまあ決議の瑕疵事由として言っていただいていいと思います。
当初から仕組まれた、ね、仕組んでますからね、当初から B を、まあ、ちょっと、ね、言葉としては悪いかもしれませんけどもね、蚊帳の外においてですよ、蚊帳の外においてどさくさまぎれに押し込んでやろうというね、そういう意図を、まあ、プンプンと匂わしてるね、そんな感じでありますけれども、はい、そういったところで今回決議の歌詞がとってもたくさんあるということになります。で、今回の決議、もちろん特別決議がいるんですけれども、309条2項5号ですよね、募集株式の発行に際しては特別決議がいると、この特別決議に関する歌詞ということになりますよね。で、かつ今回定款変更もやってますので、定款変更の条文も挙げてもいいんでしょうね。309条の2項の中でいくと、はい、309条の2項の定款変更についても11号でしょうかね、多分ね、6章から8章の中に定款変更入ってますんで11号、はい、これに反する状態になります。で、これ B としては事前に通知等を送ってもらえていれば、確実に反対したことによって特別決議は成立してなかった可能性の高い、そういうものですので、実質本件は特別決議を書くような重大な瑕疵と言うべきであると。ここ閉鎖会社においては、募集株式発行において特別決議を書くというのは無効受理に当たるという24年の判決がありますよね。で、この24年の判決を踏まえると、まあ、確かに特別決議そのものは形上あるんだけども、本件においては実質的にそこを満たしていないというところで、特別決議を書く有利発行というのと一緒な状態であるというふうに、なんとか言っていくというところになるのかなとは思います。はい、他にも方法としてはありますが、はい、一応形としてはこれね、差し止めのチャンスを奪ったという方法でもあると思いますね。ここ不公正な手続きにまあぶち込んだ方もいるかもしれませんけれども、あるいはまあ不公正発行なのに、不公正発行じゃないな、違法な発行なのに差し止めの機会を奪ったというね、こういう方向性も主張としてはできます。 B の不満からいくと、B の不満からいくと、差し止めのチャンスが奪われたというところですね。この差し止めのチャンスとしては、一応200条あたりですかね、ごめんなさい、199以下ですけれども、公開会社であればこれは通知広告というね、こういう手続きで、実施差し止めのチャンスというのを与えることになるわけですけれども、はい、201は今回使いませんでね、199、募集株式の発行ですよね、これ実は募集事項の通知をして特別決議をする、このプロセスの中で実は差し止めのチャンスを与えるというね、それも非公開会社においては一応予定している話になります。で、今回のところですね、議場で突然出されたということで、そうなると差し止めのチャンスが大幅に奪われたというふうに言うこともできます。はい、今回のところは3月25日に決議をして、で4月10日に払い込みということで、実質ですね、準備期間をね、やっぱり大幅に削られてしまったというふうに言うこともまあ可能ではある。ただまあ実質15日間あったんでね、15日間差し止めの時間はあったけども、十分な情報を与えられてないということで、差し止めのチャンスというのがね、奪われているというふうな評価はできるかもしれません。はい、違法なんだけども差し止めでこのチャンス奪われたと、こういう主張の仕方もあり得るかなと思います。はい、これ60点なんで、もうかけることどんどん盛り込んじゃえという発想です。いいですかね、ここのところ60点あるんで、何があるかわからないね、なんかこうね、いろんなところ思いつくんであれば、やっぱね、できる限り構成を頑張ってみるというのがいいのかなというふうに思います。はい、ということで、まあ、一応前半ですね、ここまでということに一応しておきたいと思います。とりあえずね、会社法の質問1に関するね、ところ、一応お話したところでありまして、一応今から10分ほど休憩取りましてね、4時40分かな、そこから、後半の質問2以下ね、これのお話に進めていきたいと思います。今から10分ほど休憩を取りください。はい、そしたらじゃあ後半の方へ入っていきたいと思います。後半商法の第2問目ですかね、そこからまで進めていきたいと思いますけれども、まあ、商法の2問目に関してはね、なかなかまあこれも現場思考で、やや難しめの問題かなという、ね、感じがします。はい、問いの1を終わった後の問いの2に関してね、お話をしていきますと、問いの2がまあこれ、株式併合に関するね、お話で、株式併合に関してまあ不満に思ってる P ですね、P の立場でまあいろいろと考えてくれというね、こんな問題になります。はい、問いの2関係11番、はい、事実関係のちょっと分析を進めていきますけれども、はい、一応11、12では
募集株式の発行は適正適法というね、これを前提にしてくれという、まあ、そういうことですので、一応株主構成がこういう状態になってくると、5% ずつですので、5万1000、29000と 5%、5000かな。はい、5000ずつを一応保有しているというね、こういう状態になっております。はい。で、資金繰りが大変なのに、こっち一応種類株式で、優先ではあるんだけれども、今回、苦しいということで、優先株1株につき1000円ということなんで、5000株あったら500万というね、すごい額の、まあ、一応配当を毎年やるということになるわけですけれども、これを配当する。で、さらに分配可能額があるときには、さらにまあ分配するっていうね、そんな感じです。で、その配当額が、予定配当優先額に達しないときには翌年繰り越しっていうね、なかなかにすごいね、少なくともまあ最低でも500万ずつもらえるというね、そういう優先権付き の、まあ、あの優先株になっております。はい。で、これに関して、株主総会の決議事項全部にして議決権ありなんですね。はい、11番の続きですけども、議決権ありで譲渡制限が書いてある。でプラス3222項1項、はい、そんなことも書いてまして、これ多分はあんまりこう事前にね、よく見てる条文じゃないと思うので、ここで一回確認はしておきましょう。322の2項、はい、322の2項、はい、種類株式発行会社はある種類の株式内容として全項の規定による種類株主総会の決議を要しないという旨を定款で定めることができるというね、こうなってまして、まあ、種類株主総会の決議事項ですね、これを定款で制限できるというのが2項なんですが、1項、322の1項で、種類株の発行会社が次にかける行為をする場合において、種類株主に損害生ずる恐れ、ね、これがあるときに種類株主総会開くというね、こう書いてあるわけですが、今回2項ですね、株式併合ということで、株式併合に関しては本来は種類株主の、まあ、影響あるので決議、種類株の総会決議経なきゃいけないんだけれども、今回2項で定款で株式併合に関する議決権、種類株主の議決権、これを制約しているというね、そういう形になっているよというのがまずは今回の問題になっております。はい。でその後12番、後者優先株のみ株式併合と、これのみ併合するということで、と思ってください。 P からすると自分らの優先株だけが併合によって株式数減るんですね。持ち株比率変わるじゃんというところが不満として上がってきそうです。でその後取締役会で株式併合の件を、これを会議の目的として2株につき1株で併合と。で、効力発生日とか効力発生日の発行可能株式総数の議案、これを臨時総会に提出することにしたということになってましてね。これを2株を1株にするということによって、P の不満としては何があるかっていうと、株式数が半分に減ります。から、毎年200、500万もらえてたはずの配当が250万になるということと、それから株式そのものの数が減ると。で、価値が一緒であるならば財産価値の低下ですよね。これが減っちゃいます。もともとは例えば1株4万円だったとしたら、5000株で2億という財産を持ってたにもかかわらず、これが半分の2500株になると1億になっちゃいますからね。なので、そういう意味で株価が同じであるならば、これは株式数の減少によって保有財産の価値ですね、これも下落がするということで、まあ P の不安としてはこのあたりですね、これが不満になるだろうというのはもう瞬時に見破りたいところであります。はい。でその後、後者この議決に従って臨時総会を開きました。で臨時総会では C が剰余金配当の負担軽減するためには併合が必要であるという説明をし、で審議したところ PQ 反対も AB 賛成と、これで可決されたと。
こうなっております。はい。ですが今回、株主総会において説明のところね、ここちょっと引っかかりません？剰余金の配当を軽減するためには必要だと言ってるけどね、剰余金の配当を下げるんであれば、例えば剰余金のその最低分配額を5000円1株、なんぼからね、その半分に減らすと、それでもいいわけでね、株式数そのものを減らす必要はないわけで、これちょっと説明としてどうなのと。しかも剰余金の配当の負担を減らすのに持ち株数まで減らす、議決件数まで減らす、これいるのと。P だったら、いや剰余金の配当苦しいんやったら別にそれはもうね、そんな毎年500万と言いませんと、ね、そこを減らしてくれるんやったらそれはそれで構わないですと。でも持ってる財産価値とかも減らされて、かつ議決権まで減らされると、これはちょっと納得いきませんねというふうに、まあこれは想像ね、すぐにしやすいところかなというふうに思われます。はい。で、一応その、可決がされたんだけども、臨時総会に先立って、株主への通知をしたということで、この辺条文に関する説明になってますんでね、株主への通知をしたということで、180条以下でいくと、はい、株主への通知、株式併合ですね。はい、これに関する181ですね。181の手続きは済んでるよというところと、その後ですね、本店に備えを置いたということで、これも、まあ一応182-2ですかね、事前備え置きという手続きは済んでるよと。で、さらに、反対の旨の通知もしたというふうに書いてましてね。はい、このあたりで、まあとりあえず手続きとしてはある程度やってるよと。で、反対通知ということは、これ182-4書いてくれというのもね、とりあえず問題文からの、まあ、誘導でもあるかなというふうに思ってください。はい。ということで、ここの問題について、はい、P の立場で、まず括弧の1、不利益、何があるということで、今もう、検討の中で考えちゃったというところでありますけどね、併合されると、5000株が2500株になりますので、はい、これらですね、持ち株比率が下がるですね。持ち株比率、議決権。これが下がるのと、配当もらえる最低額が減るのと、から株式数、これが減ることによって財産価値、これも下がってしまう恐れがあるということで、これらがまあ一応不利益を受ける恐れのあるものというふうに思ってください。はい、不利益の内容としてはここですね、この3つ。これが挙げられるかなと思います。その上で括弧の2、併合の効力を生じることによってこの不利益に対しては不満があるということで、どんな手段を取り得るかということで、手段としてはこれはやっぱりまあ差し止めになってくるでしょうね。182-3で反対わざわざしているので182-4というところもね、挙げといてください。で、ただし反対株主はこれ端数が生じるときのみということで1項書いてますんでね、1項端数生じるときのみで、今回は端数生じませんので、いいですかね、端数生じませんのでね、2500を2を1にするということで2500という整数になりますので、はい、反対株主の買取請求権、破株に関するね、買取請求権、はい、これはないぞというふうにしておいてください。ですので、まあ、182-3、はい、これの仮処分、これをしていくというふうにしておきましょう。はい、で182-3、はい、要件ですけども、法令定款違反で不利益受ける恐れで、辞めることを請求ということで、はい、不利益要件については、括弧の1で言及済みと。いいですかね。不利益要件は括弧の1で言及済みで、ここについては持ち株比率の低下という不利益も含んで考えるべきであると。これまあね、募集株式発行の差し止めと同じようなまあ発想ですよね。そこのところ持ち株比率の低下なども、ここの不利益に含めるべきであるということで、まあ特に理由なく書いていただいてもいいかなという気がします。はい。で、その上で法令定款違反となわけですが、総会決議に瑕疵があるという状態ですね。はい。ここも先ほどの無効の訴えと同様、決議の瑕疵でもって法令違反と、こういう構成にしないといけませんね。
わざわざ決議の取り消しの訴えなんかをやってたんでは間に合いません、差し止め。なので、これは決議取り消し事由があることをもって法令違反と言うべきであるということで、臨時総会の決議取り消し事由ですね、これがあると、まあ、決議に瑕疵があるというね、これでもって法令違反と言うべきであるということになるでしょう。はい、ということで、あとはこれを、P の不満ちゃんと拾って瑕疵を拾っていくということになるでしょう。はい、P の不満としてはこれはいろいろ出てくるでしょうね。 P の不満としてはまず思いつくのは優先株式のみの併合ということでね、我々だけ狙い撃ち、おかしいじゃないかということで、いわゆる株主平等原則違反ですかね、これをちょっと言っていくのは考えられます。株主平等原則の観点からすると、なぜ主流株主だけが半分になるのと、そんなおかしいじゃないかというところはあるんですけれども、ここはもう主流株式としてそもそも種類ごとに異なる扱いをすることを予定されてますので、これは瑕疵には当たらんというふうにした方がいいかなと思います。平等原則という不満は一応拾った方がいいかなと思いますけれども、平等原則違反になるかという観点でいくと、種類ごとに異なる取り扱い予定してますんでね、そういう意味でこれは瑕疵には当たらないというふうにした方がまあいいかなという気はします。はい、むしろその内容で勝負というね、そんなところがいいかなというふうに思います。はい、その内容で勝負ということで、その中、はい、何が思いつくかなということでいくと、まずはこの説明おかしいんちゃうかと、はい、説明おかしいということで、これ募集株式、ごめんなさい、株式併合に関する説明は180条4項です。はい、314に入らないでください。180条4項です。で、この180条4項で必要な説明の履行がいるわけですが、今回やった説明は剰余金の配当苦しいから減らすということでね、これでは議決権減らすことの理由であるとか、株式そのものの財産価値の低下に関する理由というのがね、それがなされてないと。株式併合によって、まあ、その株主が受ける不利益ですね、それを正当化する理由がちゃんと説明されてないといけないというふうにまあ解釈をした上でね、そこの必要な説明がされてないから1804項違反があると、ここはちょっと挙げときたいね、瑕疵かなというふうに思います。はい、でその上でここをどう使うかですね。 PQ の賛成反対か、PQ 反対にもかかわらず AB の賛成だけで可決しているというところでね、はい、これまあ思いつかなかったらこれもまああり得るのかなという気はするんですけどね、特別利害関係人の参加による著しい不当な決議というまあ構成ですね、ここまあ AB が特別利害関係人と言えるかどうかちょっと微妙なところもあるような気はするんですけれども、まあ、特別利害関係によるまあ、おかしな決議がされたという構成もありますが、 PQ からするともっと直接的な不満があるはずでね、これ主流株主のみが不利益受けるにもかかわらず、その主流株主総会経てないというところでね、これを挙げればこの831の問題というのは実は吸収されるような関係になるんじゃないかなという感じがします。で、ここちょっとまあ現場思考的なところであるんですけれども、僕はここを考えました。322の2項ですね、わざわざまあ一応問題文で上がってたので322の条文を見ると、322の3項、これがキラッと光るんです。322の3項で、第1項の規定、主流株の総会については適用しない、前項の定款がある場合については適用しないと書いてるんですが、ただし1項1号に掲げる定款変更を行う場合にはこの限りでないということで、1項1号何かっていうと主流株式に関する定款変更です。主流株式に関する定款変更、これを行う場合には主流株の総会絶対しなきゃいけないと、こういうわけでね、本来であれば3221項2号2項で定款での主流株の総会決議を排除できると思えるかもしれませんが、今回は主流株式の内容の変更、これに実質的に当たると、こう持っていくと、はい、322の1項1号の3項の正し書き、これを累推適用すると、だって持ち株比率下がるんですからね、
株式数が減るんですよ。議決件数が減るんですよ。もともとあった種類株式の議決権割合が大きく下がってしまうわけでね、これは実質的に見て株式の内容の変更と同視できるものであるということで、種類株主総会開くべきなのに開いてないという直接的な主張がまああってもいいかもなという感じします。まあこれはちょっとしにくいなという方も831でもうね、ごまかしていくというのもありかもしれませんけれども、ごまかすというと言葉悪いですが、まあ、特別利害関係人が参加したおかしいというね、それもありえますけれども、まあ、ここ本来であれば PQ の別途の主流株の総会決議がいるはずなのにやってないという、ここを P の不満としては挙げることは可能で、そうするためには確かに条文の形式的な適用でいくとしんどいんですけれども、そこは実質株式の内容の変更に等しいと、こう持っていくことによって変わってくるかなというところでしょうか。はい、そんなところになりまして、もともとですね、5000株ずつ持ってて、ね、それで1株、まあ、1000円ずつの配当があってというね、そんなところであったけれども、実質的に見たら、まあ、これは、ね、議決権割合の変更に、まあ、等しいような、ね、そういうものであるというところになるんでしょうかね。はい。まあ、そんなところになりまして、はい、議決権は行使できるけども議決件数が減るというのをどう手当てするかというね、そこはちょっとこうね、正面からは条文が謳ってないところですので、まあ、322の1項の1号の中で、なんとかまあローに近いんだとかね、そういう形で持っていくというのはまあありえるのかなと、まあ、あるいは歯に近づけるのもありかもしれませんけどね、今回のまあ5000株を2500株にするということになると、発行可能株式総数の変更に、まあ、準じてみたいにまあ言っていくのもまあありえるかもしれませんが、はい、なしまあ なんせ1号の中にね、なんとかぶち込むことによって3項ですね、ただし書き、はい、これに関してはもう種類株の総会の決議が言ったはずだと、なのにやってないというね、こういう主張がまあ可能にはなってくるかなという感じがします。はい、実質的に言うとこれね、見方いろんな見方あると思うんですけども、この P から見ると持ってた5000株を2500株に減らされるというのは、見方変えるとね、2500株を強制的に会社に取り上げられたと、こう見ることもできるんですね。だからまあ5000株のうちの2500株を会社に無理やり取得された、ね、一部なんか取得条項付き株式に変えられたみたいなね、そういうふうな見方もまあできんくはなくて、いろんなまあ構成があっていいかなという気はしますけれどもね、ここの議決権の減少に対してのね、その不満ということについて、ちゃんと正面からね、一応その、違法なものということで、構成できるといいのかなというふうには思います。はい。まあ、いろんな思いつきあっていいと思いますけれども、この議決権現象に対してのね、その不満というのを、まあ、なんか直接的な構成で持っていけるといいかなというふうに思います。はい。ということで、まあ、歌詞として一応最高3つぐらい思いつくね、109条1項、180条4項、それと、322に関するお話ですね。これはまあ無理やったら、まあ、特別利害関係人で書いてもまあええかなという、ね、気もします。はい。で、一応仮処分でやるよというのがここの、差し止めです。はい。一応そんなところでね、問いの2については終了かなと思います。はい。一応の水準たどり着くためには、やっぱ条文にまあ少なくともね、きっちりとまあ触れていくというか、今回の場合は歌詞をどれだけ広く上げるかというね、そこがもうポイントになってくると思いますので、問いの1でいくと、やはり歌詞を2つ。問いの2の括弧の2で言ってもやっぱ歌詞を2つ。最低ね、2個ずつは拾ってあげれるという感じになっておかないと、なかなか勝負ね、しにくいところはあるかもしれませんね。1個ずつではちょっとこれは心もとないのでね、歌詞の内容として2個ずつは最低拾うという感じにして、しかもあとは的確に条文の当てはめして、で、これで一応の水準だろうという感じがします。で、あとはまあせっかくに歌詞をね、もう少しこう充実して論述できるという形になっていけば、さらに点が伸びていくかなというね、そんな感じですが、まあなんせ問いの2は現場思考で難しめの問題ですね。ちょっとこうね、種類株主総会ということであんまりこう議論することもね、皆さん今までそうそう多くはなかったはずのね、問題ですので、まあ、そういう意味でこの問いの2についてはある意味現場思考なんでそんなに大きくね差がつくとこじゃないとは思いますけれども、問いの1でしっかりと点を取るというね、それができるといいですが、まあ、その前提になるのは会社法は条文知識です。今回この
分析会の中でもういきなり条文番号パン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 と、ね、出していきましたけれども、今回のような、株式とかそれから総会に関する、ね、それらの条文というのはもう本当に空で出てくるというぐらいまで、ね、ちょっと訓練はしといた方がいいと思います。まあ、この、条文に関して、あ、この問題の事実からして、あ、何条違反とかね、この問題から何条違反というのが端的にパッと出てくるのと出てこないのではもう勝負の、ね、速さが変わってきます。できる方やったらやっぱこう、ね、条文をパッと拾って、あ、これ違反だということで答案構成自体もものすごく短くなりますんでね、早い方で20分から25分で答案構成終わるというのが会社法です。まあ、条文が結構早くね、たどり着けている方は非常に早くね、答案構成が終わるのかなという問題でもあるかと思います。はい、とりあえず問いの2番でか第2問ですね、以上にしておきましょう。はい、残り1時間で民訴の方に入っていこうかなというふうに思います。はい、民訴がややオーソドックスな問題に変わったなというかね、結構まあ、管轄とか文書提出命令とかね、その辺のこうマニアックなところからやっと脱却してくれたなっていうね、そういうまあ一応年度の問題ですね。はい、第3問の民訴、はい、配点40、20、40ということで一番後ろに40あります。重たいです。いいですかね、これもやっぱり時間配分とその答案の分量の注意ですね、後ろの40点をちゃんと余力残して臨めるようにね、臨んでいただいたらいいかなと思います。はい、問いの1見ると課題実質2つね、課題1について答えなさい。はい、問いの2は課題答えなさい。から問いの3は課題1、2答えなさいということで、実質5個の課題1個20点ずつ、こういう配分ですね、1個20点ずつというまあ換算ですが、まあ、問いの3が一番時間と余力を、ね、残さないと、結構痛い目に遭、ね、いかねませんので、問いの2であまり時間を使いすぎないようにね、そこはちょっと注意になるかなと思います。はい、まあ、民訴も条文と概念ですね、これの勝負というところありますね。問題となってくるか本文で適用される原理原則概念、そこにきっちりと当てはめができるというね、これをこうね、まずは、マスターしなきゃいけない対象というふうに思っておいてください。本文で適用される原理原則条文、これが何なんだというところをね、ちゃんと考えれるようにしておきましょう。はい、一応上から問題文の事実関係ですね、これを整理していきますと、 X と A との間で賃貸借契約ですかね、これがあったと。で、その後 A が、あ、死んだのはその後やな、Y1、Y2 も一緒に、まあ、書店で育ってたけども5月に死亡と。で、配偶者いなかったので相続人 Y らのみと。で、遺産分割未了ということで、はい、分割未了ですので2人とも共有者という状態になります。まあ、共有者がね、賃借権の準共有ですかね、こういう状態になっているとこう思ってください。はい、続いて4番のところで、7月末、解約合意をしたと述べた上で、明け渡しの時期を問い合わせたと。で、 Y1、Y2 話し合いをしたと。で、解約合意は聞いてないということで、はい、Y1 の意向ですね、書店もやってるし、ね、賃料の請求先知らせただけれども、ね、契約終了と言わずに、ね、終了、了承したじゃないかと、ね、そんなことを言ってまして、明け渡しに反対、これが Y1 です。他方 Y2 は明け渡し敷金を、で、敷金120あるじゃないかということで、明け渡して敷金、これを手に入れたいと、こういう希望を持っています。はい、兄弟で喧嘩しちゃったというね、こんな感じですかね、意向が全く合わないということです。はい、で、6番 Y2、X に対して敷金返還されるかと聞いたところ、滞納なくきれいに使ってくれてる、修繕の必要もないで、ただし受け取ったのは礼金なので返還のある敷金ではないということで、敷金であることを争ったと。はい、ここについてX 否定したと、こうなります。はい、ところで Y としてはちょっと心配が出てきますね。彼女より相談していた弁護士に、敷金返還してもらえるかどうかを検討してもらうと、こういうことで、まあ、Y2 側の弁護士の確認ですね、これが会話の内容になります。はい、以上 Y2に関しては、どうするかということで、敷金返還請求権、ね、残額について発生するという、まあ、実態法上のところはもう、ね、L の発言大丈夫だと思いますが、はい、その後、明け渡し前に発生しない将来給付の訴えをやりましょうということで、条件付き請求だったら訴えの適用性ありそうですねと。でも条件付きだからといってあるとは限らないと。で、60万のみ請求することとして、この60万払えとの請求の適法性検討してくださいということで、問いの1、課題1、Y2 から X に60万
明け渡し後払え、この将来給付に関する適格性ということですので、ああ135条の問題だというふうに思ってください。ただ135条の必要性要件だけではなかったですね。135条、将来給付の訴えに関しては請求適格の要件、これが埋もれてまして、請求適格3要件、大阪空港事件の判決ですけれども、この3要件に適切に当てはめした上で、さらに必要性ということで実質4要件の確認とこうなります。はい、請求適格、プラスあらかじめする必要性、この3つ、あ、この2つですね、ごめんなさい。で、請求適格に関しては、1、2、3ということで、まあ、29年の予備試験で出たばっかり中で、予備試験を受けた方はですね、数年前に受けて、ああ、そんなあったなというね、方ももしかしたらいらっしゃったかもしれませんけれども、請求適格に関する3要件ですね、事実状態、法律上の状態ね、事実状態の継続が予測されること、ね、それから、相手方に有利な変動自由ですね、これがあらかじめ明確に予測できることで、相手方に基礎の責任等を負担させたとしても不当とは言えないことと、ね、そんな感じの3要件でして、ここの3要件ね、継続性に関する要件、事実関係の継続性要件ね、はい、それから変動自由ですが、これは債務者に有利なというところが就職後でついてきます。債務者に有利な変動自由、明確に予測と。で、基礎責任、負担させても不当ではないこと。はい、継続性要件、変動自由要件、だから不当な負担ではないことという3要件ですね、そこの中身をね、しっかりと書けるかどうかで一応の推進かどうかが決まると思います。この3要件欠けてなかったら、ちょっとね、曲がりなりにも欠けていれば一応の水準つくと思います。曲がりなりにもね、欠けて当てはめができていれば。でもここの、ね、内容がもう全く3要件として検討外れなことを書いているということになると、ちょっと点になりませんのでね、ここの請求適格の3要件はちょっとここは、まあ、知っとかないとどうしようもないところでありますけども、まあ予備試験で3年前に出たというところからしてね、準備してた方も相当いたんじゃないかなという感じがします。はい、これをまず検討しましょう。これが問いの1です。はい、その後、あ、ごめんなさい、課題1ね、課題2に関しては、はい、その検討の際には敷金の特殊性、はい、それから当事者公平の観点から被告の負担を考慮すると、でも応訴の負担はいいよということで、はい、ここ敷金の特質や被告の負担、これをちゃんと具体的に書いてねというヒントが書いてましてね、まあこれはつながりますね、ここにね。で、敷金の特質は1と2の中でどっちかで論じると、まあ僕は2に入れましたけどもね、敷金の特質、はい、2の中に私は入れましたけれども、まあこの1、2、3の中でね、これらのヒントの言及をすると、これでまあなんとか得点の形が出来上がるかなと思います。はい、じゃあこの適切性が認められないという結論に達すると、敷金に関する確認の訴えをということで Y 数から X、はい、今度は敷金に関する確認の訴えと、でどんな訴えと、これであれば確認の利益が認められるかを検討してください。で、その際には規範力によって確定する必要性、で、なぜその訴えであれば確認の利益が認められるかを説明してくださいということで、確認の訴えの利益が認められるのはどんなもの、規範力確定の必要性を踏まえて検討してくださいということで、まあちょっと受験生としてはね、不安なんで、確認の利益の3要件一個一個当てはめするかというところも一応はやっといた方がいいかなというね、感じはしますけれども、まあ、その中では絶対に書かなきゃいけないのは、規範力で確定する必要性がどんなところ、なぜ
判決で確定する必要があるのか、ね、その確定することでどんなメリットがあるのか、ね、そこをまあ具体的に考えるというふうになるといいでしょう。はい、とりあえずまあ今回の問題ですね、とりあえず聞かれていることはここです。1個ずつ潰していきましょう。はい、まずは請求適格のところですけども、はい、事実状態、法律上の状態の継続性ですね、これが認められるかどうかですけれども、一応ここについては賃貸借が継続すれば、ね、そこの、敷金の権利の存続ですね、これはまあ継続していくということになりますね、賃貸借契約が継続する見込みですね、これがある程度あるならば、この事実状態の継続性、法律状態の継続性というのはまあ認められますので、ここはおそらく OK だろうという感じがします。問題は2個目、請求適格2つ目、債務者に有利な変動自由、これがあらかじめ明確に予測できるかどうか。はい、あらかじめ債務者に有利な変動自由ということで、今回は敷金返還請求権、これの債務者に有利な自由って何なのかと、ここですね。敷金返還請求権の特質というのは、これは賃料等に充てるというところでしたね、賃料とか賃借人の未払い賃料であるとか原状回復費用、そういったものに充てるというのが敷金の予定された特質です。で、この敷金の債務者、賃貸人です。賃貸人に有利な変動自由って何か、つまり敷金が減るということですね。敷金の債務が減るという自由として何があるかというと、これは不払いであるとか、あるいは損傷ですよね、賃借人の規責事由に基づく損傷ですね、賃借人の規責事由に基づく損傷、こういったものがあれば損害賠償請求権として充当できるわけね。で、これらをあらかじめ明確に予測できるかと言われると、ちょっとここはクエスチョンマークつけることも可能です。なんでか言いますと、賃借人が払うか払わないか、賃借人が傷つけるか傷つけないか、こんなもん賃貸人からすると分からんですからね、自分のことじゃないので。ここ比較するといいのが、将来の明け渡し完了までの賃料相当額損害金の将来給付です。これと比較してみてください。明け渡し完了までの賃料相当損害金、この債務者は不法占拠者でして、不法占拠者に有利な変動時って何かっていうと、自ら明け渡すことです。自分でコントロールできることであるならば自分で明確に予測できますけども、自分でコントロールできないことなんですね、これね。不払い、将来の、あるいは将来の損傷等、債務者の規責事由にある損傷等、これらは賃貸人である X にとって自らコントロールできる事情ではないという意味では、債務者に有利な事情というのをあらかじめ明確に予測できるというふうにはなかなか言いにくいというところはありますので、ここは変動自由の要件でちょっとダメというふうにすることも考えられます。はい、3つ目、基礎責任貸しても不当ではないで、この基礎責任って何を指しているかというと、請求異議です。はい、これどういうことを言ってるのかというと、将来給付の訴え認められるとどういう状況になるかというと、債務名義が出来上がるのね。将来給付の訴えもし認められたら、判決で債務名義が出来上がります。明け渡した時には60万払うというね、そういうふうな債務名義が出来上がるわけですけども、その債務名義が出来上がるイコールどういうことかというと、直ちに強制執行されるリスクがあると、こういうことです。将来給付の問題って、ね、その直ちに将来給付判決認められたら直ちに強制執行できる、それを止めるには請求異議を起こさなきゃいけないわけですけれども、はい、この請求異議の基礎の負担を課すことが不当かどうかと、こういう観点になります。はい、被告の負担としては、これは将来の請求異議の訴えを起こさなきゃいけないと、この変動自由証明してね、変動自由とは不払いであるとか損傷であるとか、まあ、そういったところの減額自由ですね、敷金の減額自由を立証して基礎の責任を課さなきゃいけないということになるわけですけれども、はい、これが果たして賃貸人に課すことが果たして相当なのかというところですね。まだ明け渡してもない、いつ明け渡すかがわからない、そんな状態で、将来の変動自由ですね、自分ではコントロールできない、いつ発生するかもわからない、ね、そういったところも含めて起訴しなきゃいけないという、そういう
負担を賃貸に課すことについてはちょっと不公平じゃないかと。だってまだ使い続けてるにもかかわらず、ね、いつその重当という状態が生じるかわからないにもかかわらず、あらかじめ60万の返還義務というのを、ね、その判決で確定して直ちに強制執行というふうにできる状態、これはあまりにも賃貸人に酷であるというふうに言うこともできますし、逆も OK です。困難立証簡単やんというところも言えます。立証としては簡単です。不払いあったかどうかですね、とりあえず1年間の支払い額とそれから、ねトータルで支払わなきゃいけない額、これを比較して、あ、こんだけ足りてないわとかね、この辺の立証そんな難しくないです。だから損傷のその原状回復費用についてもまあね、ここは工事業者に見積もりを取ってですね、工事業者の毎週査定でこんだけとかね、それでまあ一応できますんで、立証そんなに難しくないという観点からすると、ここは基礎責任不当とは言えないと。こういう結論でも結構です。まあ、とりあえずここは、どっちにも転んで OK ですけれどもね、3要件のうちの、まあ、一応変動事由のところはちょっとね、明確に予測できるか、ちょっといつどこでね、その不払い生じるかなんかわからんし、ね、そういう意味では、まあ、変動事由明確予測のところはちょっと引っかかりますけども、基礎責任、立証責任という観点からすると、そこはさほど、賃貸人にとって酷な状態では、まあ、ないとも言えるし、逆にまだ賃貸借継続するのにね、あえてわざわざ裁判を起こさせるというのはちょっと気の毒ではあると。はい、まあ、どっちの問題もあり得るところではあります。はい、ということで、まあ、ここね、当事者の公平なんで、これね、当事者の公平というところ、まあ、分かりにくいところあるかもしれませんが、そもそもこの請求適格の要件自体が、その当事者の公平を観点して、ね、考えたものですからね、ここはあらかじめその将来給付の判決、三名義を得るという原告側の必要性と、からその債務者にとってみると、後で、ね、何か提起しないといきなり強制執行される立場に立たされるというね、そこのまあ公平さ、両方バランス、両方のまあ一応事情というのを勘案しなきゃいけないというのがね、将来給付のところでして、はい、その観点でいくと、まあ、原告、直ちに強制執行を認めてあげるほどの急ぎの必要性というのはそこまであるのかなというね、そこはありまして、まあ、そういう意味でもね、ちょっと、まあ、否定方向で全体考えた方がいいかなというね、感じがします。はい、あらかじめの必要性、次に入りますが、ここは義務者の態度等で検討すると、こういう話でしたね。義務者の態度、本件では、もう敷金ではなくて礼金だという言い方をしてますんでね、その義務の存在そのものを争っているという意味では、あらかじめ請求する必要性というのはまあ認めうると。いうところではあります。ただ額としては60万と高くとは言えないというね、そこから考えていくと、そこはあまりね、高い必要性があるともちょっと言い難いということも言ってもいいかもしれません。はい、ということで、まあ、これ結論としてはどっちでも構いません。135のね、要件としては請求適格ありもなしもどっちでも構わない。まあ、その後ね、問いの2が、課題2がないという前提でということなんで、まあ、ないという方向をやってもね、もちろんいいかなという感じはします。はい、一応そんなところが問いの1での検討事項でしょうか。はい、次問いの2、課題2です。ごめんなさい。課題2。はい。どんな確認の訴えということで、まあ、ここはまあ思いつくと思いますね。敷金、返還請求の存在確認ですよね。まあ、判例もあるところですし、敷金返還請求権の存在確認の訴えと。これを起こすことが考えられると。で、その3要件ですね。確認の利益の3要件ということで、対象選択、手段選択、即時確定。この3つの要件に、まあ一応は当てはめはしていこうと。受験生だと心配なので、僕だったらやっぱまあ一応当てはめはしとこうというふうには思います。で、対象選択としては、事故の現在の権利、法律関係の積極的確認になることを要すると。まあそんなことですよね。で、今回、敷金返還請求権については、条件付き権利として現在の権利。で、かつ積極的確認なので対象選択の適正性を認められる。そんな感じにするでしょうね。はい。から手段選択としては、給付の訴えができないので、確認しかしようがないということですね。将来給付が認められないという問いの1で否定しといたらここは楽ですね。手段選択の適切性、これも確認の訴えによるほかないということで OK だろう。はい。で、今やらなきゃいけない必要性、これがあるかどうか、これに関しては現状争ってるんでね、現状争ってるイコール将来の返還時期になっても争うだろうということが予測できますんで、まあそこ今確定するということによって、将来の紛争というのがね、回避できるかなということは言えるかと思いますが、さあそのどこにこれをぶち込むかですね。規範力で確定する必要性、はい、今回規範力で確定されるのは何ですか。敷金返還請求権の確認であれば、こ
こですよね、敷金返還請求権の存在という判断に規範力が生じると、こうなりますよね、任用判決は。で、敷金返還請求権の存在がこの時点で確定できれば、あとその後の減額事由、そういったものを調整して実際に明け渡し時に速やかに支給がされると、こういう状態になるでしょうね。この規範力で確定することによって敷金ね、返還請求権、これを現時点で確定することで将来のマイナス事由、これを控除して速やかな返還、これが受けられる可能性があると、こういうふうに説明できるかなと思われます。敷金返還請求権の存在を今この時点で確定する、60万ね、返還請求権確定することでどんなメリットありますかと、少なくともまずは規範力としてどんなものに生じるか、そこをまずは説明することになりますけども、114条1項でね、現在その訴訟物となった権利に関しての、まあ、一応判断について存在、規範力が生じるというふうに言った上で、その場合どんなメリットありますかというと、現時点で敷金60万あるということが確定できればどんなメリットあるか、将来の明け渡し時に速やかにその後の変動自由等を控除して返還を受けるというふうなメリットがあって根本的な解決になるというね、そんな形で即時確定の利益を肯定したらいいかなというふうに思います。まあ、ここにぶち込む規範力確定の必要性は、まあ即時確定の利益ですかね、そこの中でまあ論じていただいたらいいんじゃないかなという感じがします。はい、一応3要件の検討もして、まあ、20点だろうと思いますけどね、できるだけ10点、12点ぐらいはね、確保できたらいいなという、そんな問題かとは思います。はい、以上回答、以上、そんなところにしておきます。問いの1ですね。設問の1については以上です。はい、その後、設問に関係。はい、事例の続きがありまして、8番。どんな話になっているかというと、X は Y らが明け渡さないということで、明け渡し請求の訴えと。賃貸借収了、これの明け渡し請求を言っています。で、その場合、その際に訴訟においてワイラの相続人で当事者であった A との間で解約合意がされたと主張していると、 XA 間解約合意、はい、まあ、これ請求原因の一つですよね。賃貸借収了の事由として解約合意があったと、まあそういうことで請求原因の、まあ、主要事実の主張としてこういうことを言っとると、まあそう思ってください。はい、でその後、裁判官が単独で審理していると、で X 訴状陳述で、被告について、はい、認否が分かれてます。 Y1 否認、 Y2 不知、こう言ってます。これ否認と不知は同じ、まあ、争うという、ね、効果が生じますけれども、厳密に言うと実は不知の方が弱い争い方というふうに言われております、ね、否認であればもうこれは強くその事実自体争うということですけども、不知というのは知らんがなというところで、まあ、ちょっと争い方としては弱いですね。相手がある程度の証明できた場合には、この不知の場合にはもう立証されちゃったという扱い、ね、される可能性がありましてね、否認であればそのどっちだという認定ね、そこまでまあしていくということがありますけども、不知だと相手のストーリー証明できるかみたいなね、そこでもう決着ついちゃったりということがあったりします。はい、まあ、ここはもうね、その先の話なんで今はいいでしょう。はい、その後、和解期日で、個別面談方式により協議が実施されたと、こう書いてます。はい、実際の和解、まあ実際こんな感じです。個別和解方式中ね、個別面接方式かな、これでやっていまして、その際、Y2、礼金だとして返還しようとしないが、返還してくれるのであれば明け渡しても良い。で、無理に、書店やる必要もないだろうというようなことを、つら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 というふうに述べていましたということで、はい、Y2 が、なんかいろいろ発言してるということで鍵括弧書いておきます。はい、Y2 の発言ね、明け渡してもいいということなんで、なんかこうね、終了合意についてなんかもう強く争いませんよっていうね、そんなことを言ってるいうことで、ちょっとこれそのまんま判決の起訴にされると Y2 には不利な、そう扱われかねない事実ではあります。はい、でも和解としては成立しませんでしたということで、まあ、本件発言ですね、ここがありまして、これは Y2 に不利になりそうな発言、これがあります。ただし
あくまでも和解期日で個別面談方式の中で言われたことなんで、 Y2 が言ったということを X も知らなければ Y1 も知らないという、そういうことです。いいですかね。個別面談方式ですから X や Y1 は知らないと。はい、こんな発言について会話です。はい、和解の発言内容、その後の判決に影響させないように注意する必要があるということで、はい、ここを使っちゃいけないということですね。判決です。はい、それでは先ほどの Y2 の発言から解約合意存在したという信証を得ることはできないんですねと。もちろん許されませんと。なんででしょうというと、和解で述べたことであって弁論で述べたことではないからね。ここね、弁論と和解全然違う記述ですんでね、ここの和解記述で言ったことダメだよねと。でそこをちゃんとね論拠付ける必要があります。その後、はい、それを理解してもらうためにまず民事訴訟法で何を信証形成の材料とすることができているかを示した上でということで、はい、信証形成ヒントですね。民訴の中で信証形成の条文って何かというと自由信証主義247ですね。これちょっとまずは示してください。はい、民訴の247をまずは示して、で示してというか、まあ、そこでまず入ったらいいですね。条文にね247に入ると、はい、判決するにあたり口頭弁論の全主張及び証拠調べの結果審釈して自由な信証によりうんぬんかんぬんということで、はい、あくまでも民訴の信証形成口頭弁論の全趣旨とそれから証拠調べの結果と、これを審釈しなきゃいけないわけです。この和解期日の経過って書いてないからね、まあ、そういう意味では形式的に見てああ当たらんなということが分かりますね。それを示した上で和解期日における発言当たらないことを説明してくださいということで、はい、弁論と和解違うよと、弁論と証拠調べこれも違うよと、あ、じゃあ、証拠調べと和解、ね、弁論と和解これは全然違うと、ね、弁論というのはあくまでも、その当事者が主張立証する、ね、そういったまあ一応記述ですし、証拠調べというのはこれは証人尋問とかそういったものをするような記述だしということで、和解記述がこれが当たらないと。はい、はい、可能であればこの弁論の定義を現地でひねり出してください。口頭弁論って何というと、口頭で当事者が自らの主張や証拠これを提出することとかね、事実関係の主張等をすることですね、それがまあ弁論でありまして、そこは弁論期日においてするというね、そういうことになってます。はい、証拠調べも同様ですが、はい、これらに和解が当たらないということをまずは言っておいてください。でその上で仮に、和解の発言内容を信証形成資料とできるとするとどんな問題が生ずるか理由を示して検討してくださいということで、はい、なぜできないか、はい、なぜ弁論ではない和解の陳述を信証形成使っちゃいけないか、はい、結論を左右する原理原則等を考えてみるといいですね。こういう時証拠、ごめんなさい、信証形成の資料とする、信証形成の資料とするイコールこれは証拠化するということでね、証拠に関する原理原則、弁論主義の第三原則がありますね。はい、原理原則何？当事者の申し出た証拠によらなければならないというところでね、当事者の申し出てない証拠にもかかわらずこれを採用することは弁論主義第三原則に反するという説明の仕方が一つあります。あるいは弁論で主張しない事実判決の基礎にしてはならないというところもあるので、まあ、弁論主義第一原則も一応可能ではありますけども、今回の和解協議の発言はあくまでも間接事実レベルではあるので、あんまり弁論主義第一原則を正面から書くというのはちょっとこうね、イレギュラーな感じになるかなと思いますので、まあ、直接的には弁論主義第三原則ですね、そこがまあ挙げられるといいですね。信証形成の資料証拠です。証拠に関する原理原則は弁論主義第三原則があったなということで、ね、当事者の申し出た証拠によらなければならないにもかかわらず、ね、和解期日でのまあ一応ものは当事者申し出た証拠でもないという意味で、ここは採用することは許されないし、ね、どんな問題生ずるか、その他の問題いろいろあります。はい、Y2 からするとどんな問題あるかというと、
裁判官和解の席だから言ったのにと不満出てきますね。裁判所に対してその裁判官は和解の発言言う、それを判決の基礎にするなんてもう裁判官信用できない、何も言えないということで、これ柔軟な和解協議の妨げになるとかね、そういったことも言うことはできます。まあこれ実務家の発想ではありますけどもね、和解の席での発言を判決に採用されてしまうなんてのでは、これは柔軟な和解協議を妨げるという結果にもなるというふうなことは言ってもいいかもしれません。はい、はい、柔軟な和解協議の妨げ、そりゃないよって当事者やったら思うよね。裁判官そりゃないでしょと言いたくなる。はい、からまあ言った本人はいいけれども、まだ X や Y1 知らないんでね、ここも使えるといいですね。 Y2 からしたら、まあ自分が言った発言裁判官が使うと、まあこれはあるかもしれませんけども、そんなの言ったのと X や Y1 は思うでしょう。でその言ったことに対しては裁判で必ず反撃が来ましてね、相手の言ったことに対してはいやいやそれ違うでしょうとかね、そういう感じで必ず反応があるんです。これ裁判の主張の宿命ではあるんですけれども、これ X や Y1 からすると争う機会与えられてないじゃんかということになります。これ Y2 から見たらそういう不満が出ますけども、 X や Y1 から見た時の不満も考えてみてください。これ問題点とかね、瑕疵とかいう時には必ず当事者の不満にたどり着くと答えは出てくるんでね、X や Y1 からすると、知らんわそんな発言と、知らんってそれね、争う機会がなかったやないか、双方新人主義とかと絡められたらベストですけどね、双方新人主義、ね、そこの、ね、当事者の主張や証拠については当事者が十分納得するまで争わせなければいけないというところとね、やっぱり矛盾抵触するじゃないかということで、そこもまあ挙げることは可能かと思います。はい、ただまあ20点なんで1個挙げられたら結構ですね。まずは、ね、20点ですので弁論主義第三原則ね、これはまずは挙げておいてください。で、加点自由として争う機会とか思いついたらラッキーです。思いついたらラッキー、ここを挙げていただくのももちろん構いません。はい、とりあえず3つ候補としてあるんで、どれか1個書いておったら一応の水準にはたどり着くと思います。まあ一応得点高そうなのは弁論主義第三原則かなというね、感じがします。原理原則として証拠に関する心象形成に関する問題なんで、まあ弁論主義第三原則というね、そこがまあ一番近いね、原理原則になるのかなと思われます。はい、以上問いの2に関する課題は終わりにしておきましょうか。はい、最後、問いの3関係です。はい、問いの3関係ですが、第2回の口頭弁の記述で X は、解約後を裏付けるために、話をしたみたいなことを主張したというね、そんな感じです。はい、X 内見しで、きれいに使ってますね、修繕する必要ないねとか言うなど A との間で話し合いをしたと、で Y2 が知ってたよというね、そんな形で X が XA 間の会話プラスY2 立ち合いと、はい、これをまあ言ってます。でそれに対して Y2 については会話聞いた記憶がないと、でしかも日誌にも書いてないと、こういうことを主張して日誌も提出していると、こんな形ね。一応そういうやり取りが書いてあります。はい、こういうやり取りはおおむね弁論主義に関わってくる、ね、可能性が高いので、一応その予測として弁論主義的なものに関わってくるんじゃないかという、ね、予測はつけておいてもいいでしょう。はい、その後取り調べた後第3回、はい、阻害で話し合いで X と Y2 との間で話し合いで取り下げるということになったと。はい、2回目でこうなったんですが、3回目、 XY2取り下げということで、あらと思ってください。これね、ヒントなくても気づきたいです。被告2人のうち1人だけ取り下げるっていいのと、結論を左右する原理原則は固有必要的共同訴訟か否かと、ここになりますね。固有必要的共同訴訟であるならば一方だけの取り下げはできません。通常共同だから
できるというね、そういう理屈になってくるわけで、ここ、あ、これは通常強度がこういう標的が来るかもなという予測も同時に立てられるといいでしょうね。はい、その後会話の中で、X、Y2、これ取り下げ同意もしていると。で、これはいいんでしょうかと。でまずはどんな訴訟類型誰か考慮する必要がありますということで、めっちゃ優しくしてくれてます。はい、まずは通常共同なのか否かですね。あるいは固有必要的なのか。はい、これがまず課題1と。はい、通常共同か固有必要的か。でこれ踏まえて取り下げ可能なのか。これを考えてねと。その上で問いの課題に、はい、できるとして残された XY は、この本案判決する際に Y2 の証拠を事実に用いてよいか、共同訴訟における証拠調べの結果で訴えに取り下げて影響を受けるかどうか踏まえて検討してくださいということで、はい、Y2 日誌これを XY1に使えるかどうかということで、ここも典型的な問題の一つですよね。共同訴訟人間の証拠共通といわれるそんなお話でね、これもまあパッとね気づきたいところでありますね。 Y2 の出したものを Y1 ね使えるのか、証拠共通、共同訴訟人間の証拠共通ということで、これは38、39関係の解釈論ということになりますね。でかつその後訴え取り下げで影響を受けるか、確かにここは論点としてありそうな感じですね。論点というか問題として、取り下げたらこの日誌なかったことになるんですよね。取り下げ訴求的に訴訟継続の消滅ですので、証拠提出自体がなくなるということになってくると、これは XY1 との間でも使えなくなるんじゃないかというところを考える、まあ、ここは少し考えなきゃいけないところが出てきます。で、とりあえず証拠共通、それはまあさっと出てくるねところでありますが、取り下げによって影響を受けるか、言われてみたらなくなっちゃうかもしれないなというところでね、そこをどうするかというところを考えます。はい、里井の3に関する課題ですね、これに正面から答えていきましょう。はい、ここはまあ有名な解釈論ですので、まずは自分で規範を立ててください。こういう必要的か通常かというのは、民事訴訟の対象が訴訟物であるということを踏まえて、実態法上の管理処分権が全員に帰属なのか単独で帰属なのかという、まず実態法的観点で考えるというね、そこは絶対に書くようにしておきましょう。はい、でまあ書きたい方はその後訴訟法的観点もうんぬん中ね、そこ書いていただいてもちろん結構ですけれども、まあカオスな論述がね、結構待っていることが多かったりするので、あんまり点にならないのであれば実態法的観点のみ説明していただいても結構です。はい、今回のところの訴訟物何だったっていうと、賃貸借収入に基づく赤出し請求権になります。で今回被告側が2名ですので、明け渡し義務という訴訟物の管理処分権が Y1、Y2 共同でないと処分できないのか、Y1、Y2 それぞれ単独でできるのかということで、義務者側の管理処分権のお話で、これ実態法的観点からすると過分か不可分かという話と連動するお話です。一応現行法でいくと、改正法ね、現行法、まあ改正法が現行法ですが、不可分債務については436条以下の規定を使うということで、ここを説明できたら綺麗ですね。はい、とりあえず不可分債務ですね、これね、賃貸借収入に基づく明け渡し債務で、Y1 は1回だけ、 Y2 は2回だけとかそんなことできませんからね、とりあえず Y1、Y2 も不可分債務としてとりあえず、給付義務、全部の給付義務を負うというふうに考えます。で不可分債務の条文操作としては430の436ですね、民法です、民法の430の436、はい、436で不可分債務についてどういうふうに読んでいくかというと、まあ法令、その後ですね、債権者はその、不可分債務者の一人に対し、または同時にもしくは順次にないしは全ての不可分債務者に対して全部一部の履行を請求することができるということで、連帯と書いてあるのを不可分とね、そう読みながら見ていきますが、今回特に強調したいのは、債権者は一人に対し全部の履行を請求することができる、これが入ってるんですね、436には。したがって436の
債権者は1人に対して全部の履行を請求できる。債務者から見ると1人で全部の履行ができるということになりますので、したがって単独で管理処分権あり、こうなります。実態法的観点からは単独で管理処分権あり、したがって通常共同訴訟というふうに判断するといいかなと思います。はい、ということで、まあ、ここ管理処分権の帰属ですね、ここが単独なのか不可分なのかというね、全員じゃないといけないのかというところではありますけれども、少なくともこの430、436の条文操作をした上で当てはめするというね、ここはやっといた方がいいなという感じでしょう。はい、それでまあ、あとは訴訟法的観点というね、そこを入れてもらったらいいかなというね、ところでありますが、訴訟法的観点なかなか思いつくもんじゃなくてね、なんかこうね、訴訟経済とかなんかね、適当なことを言ってね、ごまかしているということもあるかもしれませんが、はい、まあ、ここは私はもう実態法的観点だけで一本化するっていうね、そこでまあ、受験生時代はね結構一本化してたところでありますが、訴訟的観点、まあ、もしも入れるとしたらね、Y1 のみね、判決取ればそれで、強制執行することも可能となるとかね、そんなこと言っていく、まあ、ただ、建物を取り壊すためには Y2 のね、承諾がいるんだけれども、本件では取り壊しじゃなくて明け渡しというね、その場面なので、その、なんていうかな、強制執行ね、宗教のね、場合の問題とはね、違う問題となると、まあ、あんまりよくわからないところをね、触れていくと多分カオスに入っていきますんで、訴訟法的観点でやめようとね、なんか思いつくことがないなと思ったらもう実態法的観点のみで、通してしまえばいいんじゃないかと思います。はい、まあ、ここ課題の一つに過ぎませんからね、はい、まずは通常共同訴訟というね、そういう結論を導いて、はい、そうすると、独立の原則ですよね。独立の原則があるので Y2 のみに対して取り下げることができるし、 Y2 の同意はあくまでも Y2 限りの効力ということで、これは効力を生ずるということになっていきます。はい、その上で Y2 が、はい、日誌を出したことが影響するかということで、はい、ここについてどうするか、確かに悩ましい問題ですね。はい、もう一度ちょっと事実関係を確認しますが、第2回の期日で Y2 が日誌ですよね。で、第3回期日で取り下げと同意と。で、ここについてまずは261、262の条文を確認しましょう。取り下げに関する条文ね、民訴の261、262。はい、訴えの取り下げ全部取り下げれるよ。で、相手の同意がなければ効力生じないわけだけども、262の1項ですよね。これが強くて、初めから訴訟継続しなかったものとみなすということで、訴求的に訴訟継続消滅と。はい、訴求的消滅ですので、日誌提出行為も訴求的に消滅と考えるのが一応論理的な当てはめにはなります。いいでしょうか。はい、ですがそりゃまずいよっていうところも気づけるといいですね。形式的に当てはめすると確かに訴求的に消滅しますけれども、消滅したとはいえども、ここの段階で裁判所も目に触れちゃってるんでね、裁判所の心象形成は終了してまして、ここから導かれるものとしてはその後の証拠の取り下げですよね。これできなかったはずなんですよ。これ証拠法に関するね、証拠制限契約、まあ、そういう訴訟契約もあるわけですけども、証拠制限契約とか、ね、証拠取り下げ契約とかそういったものをねされた時にどうなのかということでありますけども、心証形成終了後は証拠の取り下げは認めるべきでないと。裁判所の心証形成終わってるからね。で、今回のところもう Y2 の日誌1回も出された時点で裁判所の心証形成そのものは終わってるということで、そこは Y1 との関係では証拠の取り下げの効果は生じないものとするべきだと。あくまでも Y2 限りの証拠の取り下げであって、訴え取り下げによってね、Y2 限りで取り下げられるわけで、Y1 に生じた、XY1 に生じた、そういった効力については影響しないと。はい、
そういうふうにね、言えるといいかなと思います。はい、その前段としての証拠供述の話も軽くすっ飛ばしてしまいましたけどもね、証拠供述の話については、これはもうね、証拠供述認めるというね、歴史的に真実1個、事実1個であればね、心証も1個であるという、そんな説明からね、証拠供述認めてましたけれども、まあそこは38条、39条からすると認められなさそうだ、しかしというね、そういう論述できるというより、条文にも広く触れられていいんじゃないかなと思います。はい、ここの後半のところね、とりあえず証拠供述のところはもう、誰もが思いつくべき、ね、そこで、ありまして、そこを気づけなかったらちょっと痛いぞというところになりますが、取り下げの訴求的消滅との関係でどうかですね。この訴求的消滅があくまでも Y2 限りの訴求消滅であって、一旦心証形成した XY1 関係の心証形成の消滅まではもたらさないということを、ね、言っていただいたらいいかなというふうに思います。はい、一応そんなことを書ければ御の字ですね、一応の水準を超えたらもう OK だというね、そういうふうに思っていただいて、民訴に関してはね、高得点狙うっちゅってもそんな簡単に狙えるものじゃないっちゅうね、はまればもちろん取れますけれども、ここはまらないというか、まあね、よくわからんなっちゅう問題も往々にしてありますし、民訴は受験生の全体のレベルがめちゃくちゃ低いのでね、そういう意味で、まあ、高得点取らなくても一応の水準取ってれば沈まない答案ですね。他に得意科目がなければ民訴で得意科目するしかないかなというね、感じしますけれども、まあ民訴得意科目にしなくても他の科目に得意科目あればね、それで十分ね、差はつけれるところになってきますので、まあそういう意味であんまりね、民訴で高得点を狙いすぎるというね、はまらないようにしといてください。とりあえずも課題に正面から答えたらいいんですね、課題にある程度形式的に答えとったら50点ぐらいはついてくるというふうに割り切ってね、型の力を抜いて、臨んでいただいたらいいかなというふうに思います。はい、一応お手元には、回答例参考答案もね、つけてありますけれども、参考答案はまあ一応私も目を通してね、ちょっとここはまずいんじゃないというところは若干直したはずですが、直しきれないところもね、ちょっと一部ありまして、ちょっと回答例ですね、民法のところからちょっとだけ言及していきますけれども、はい、民法のところについてはまあ直ってるかな、直ってるね、民法のところはまあ大丈夫かなと思いますが、一応ほぼほぼね、問いに対して正面から答えてるなというね、そんな内容でして、まあ、参考にしていただけるのかなという感じはします。はい、まあ任意代理がダメだっていうところをね、一つちょっと言えたらいいところではありますが、まあそこはいいでしょう。はい、商法のところについてもまあ一応直ってるなというね、他の方法挙げた上でそれは使えないよっていうね、決議取り消しの訴えですかね、これがあり得るけれどもそれはダメだよというね、そういうことで、無効の訴えですね、募集株式の無効の訴えに入ってと、でその後出訴期間から、原告適格ね、この辺はまあ一応書いてある。でその後無効事由に関する解釈ね、そこをやってますが、まあちょっとこう言っとけばよかったな、2番括弧の2、4行目取引安全確保の要請ね、ここは僕やったら書かないなという感じがするね、2番括弧の2ね、ここは法的安定性の要請の見地からとね、僕だったらまあそう書くかなという感じしますが、はい、でその後無効事由に関して、決議取り消し事由ですね、はい、これに関して、一応過去の3場でつらつらつらっと述べているというね、そんなところです。まあ過去の3の中身そのものについては先ほどね、私の言った、内容の一部がまあ入ってるかなというね、感じがしますけれども、まあ2994項とかね、その辺がちょっとこう外れてるなという印象はあるんですけれども、まあほぼほぼね、一応大幅に欠けてるかなという感じはします。はい、商法の2問目のところもまあ幅広く拾えてるかなとね、一応累積的要論書いた方がいいじゃないと僕が意見言ったらこのままね反映されちゃったって感じはありますけれども、まあ一応累積的要論ね、思いつかなかった場合についてはこれは831の1項3項でもまあね、ギリギリいいかなという感じもしますし、まあこれは何が正解か本番に出題出題採点時間見てみないと何とも言えないところはありまして、まあ今回は完全に現場思考ですので、とにかく歌詞を広く上げろというね、そこを最優先にしてもらったらいいだろうという気はしています。はい、それから民訴法に関してですけれども、はい、民訴法については一応項目としては全部拾えてるかなという感じはしてますけれども、一箇所ちょっとこれは僕が、指摘を忘れてたところだったんですが、28ページの、第3の設問3のところで括弧の1、共同訴訟の類型のところがね上がってるんですけれども、そこの第3の案落の3行目に民法430、432と書いてるんですが、これ9法です。430と436ですね。これ436にちょっと直しておいた方がいいかなという気がします。はい。で、その後取り下げに関してのお話ですね。共同訴訟人、独立の原則のお話を言って、ね、課題のところは証拠共通のお話を言い、で、取り下げによって影響を受けるかというと、まあ、
心象形成語だからダメっていうね、そんなことを言っとって、まあこれで十分な合格とはになってるだろうというね、そういう内容だとは思います。はい、なのでまあね、今後来年に向けて勉強される方はこの、ね、参考答案中の一つね、一応手元に保管しておいて、直前期にもう一回見てね、項目拾う確認にね、しといてもらえたらいいかなというふうに思います。まあ民事系に関してね、なんかこう論証がどうかどうかいうところであまり差がつくとかいうところじゃなくって、むしろちゃんと請求特定するとか主張を特定して、でその主張をちゃんと条文に乗っけて構成するっていうね、そこの実力がものすごく大事ですね。そこをまあおろそかにして論点ばっかり言ってたらおそらくですが民事件伸びませんのでね、訴訟物とか抗弁とかね、その辺をちゃんと意識した上でちゃんとそこに、条文とか文言を当てはめしていくというね、そういうスタンスで、今後も勉強してもらえたら、いいんじゃないかなとは思います。まあ今回の問題結構オーソドックスであるけども全問現場思考があったのでやや難ですね。3問ともやや難になるのかなという感じがします。まあそういう意味でちょっと高得点はまあ取れる方は取れたかもしれませんが、そうそう多くの方がね高得点取れてるんじゃないかな、取れてないんじゃないかなというね、そういう気がしますんで、まあ少々ちょっと民事系ミスったなと思ってる方もさほどそう自分が思っているほど沈んでない可能性あるというふうにちょっと自分をね、プラスに評価していただいて、ちょっと気持ちを押し付けてもらえたらいいんじゃないかなというふうに、ね、思っております。はい、ということで、若干ちょっと早いかもしれませんけれども、一応予定してたね、お話については以上になります。またね、なんていうかな、疑問等ですね、なんかこうありましたら、まあ、ツイッター等でね言っていただいてももちろん結構ありますんで、そこはまたね、議論、私はこう思ったんだけどとか思ってる方いらっしゃいましたらね、直接ぶつけていただいても結構かなというふうに思っております。はい、ということで、私からの、分析会についてはね以上になります。最後までご清聴どうもありがとうございました。これで、終了したいと思います。お疲れ様でした。